はい、こんばんは。新州読書会の宮沢です。今日は2019年の8月6日です。今日も元気にツイキャスをやっていきたいと思います。よろしくお願いいたします。本日またご支援いただきましてありがとうございます。お肉、焼肉をいただきました。本日食べさせていただきました。大変美味しかったです。ありがとうございます。あとうなぎを頂戴しました。勢力をつけてどんどんツイキャスをやっていきたいと思います。ありがとうございました。ハトサブレさん、カナさん、ジャック・ニコルソンさん、ヘビー・リトルトゥースさん、ミラクルさん、ありがとうございます。アリエさんも本意ありがとうございます。さくらさんも本意ありがとうございます。今日は一応雑談ということなんですけど、時事ネタと喋りながらコメントがあれば、拾いながらやっていきたいなと思います。私土曜日ね、この世界の片隅に NHK で放送してまして、録画しといてですね、夜中見まして、なんか酔っ払って見てたんでね、5回ぐらい泣いてしまったんですけども、泣いたんだけど、どこで泣いたのかよく覚えてないの、酔っ払ってて。もう私、君の名でも 2,3 回泣いてんですけど、だんだんね、涙もろくなってきまして、なんかふとしたきっかけでこうボロボロな涙がね溢れてくると。あんまり本を読んで泣くことはないんですけども、映像作品はね、やっぱりね、なんかこうなんだろうな、若い女性みたいですよね。なんか泣く理由もなく泣くみたいなね。なんか一人で見てるからね、気兼ねなく泣けんじゃないですか。もうティッシュ使ってね。泣いて、好きなだけ泣きましたけど。作品自体はなんですかね、やっぱ戦争ファンタジーっていうんですかね。実際の戦争を背景にしたなんかこう現代的な作品だなと思いましたね。ご覧になった方はね、すずさんっていう女性がいるんですね。無理やり嫁いでって、なんか周作っていう男の人がね、この人はなんか呉の海軍の書記官なんですね。なんか軍法会議の書記官っていう設定らしいんですけど、私よく人物の設定がよく分かんなくてですね、後でこのウィキペディアを見て、それぞれの登場あらすじと登場人物のなんか解説見てようやく分かったんですけども、なんか見てる間はどういう関係になってんだかちょっといまいち分かんなかったんですね。なんかお見合い結婚するんですね。そのすずさんっていうのんさんがやってる女性ですね。なんかポワンとした女性で、一緒に暮らしてる女性が妹だっていうのもよく分かんなかったんですね。なんかもう一人すみさんっていう人がいるんですけど、妹だったんだ、なんか同居してる誰かなのかと思ってね、なんかその家族で住んでる感じがしないですよね。なんかシェアハウスで暮らしてるみたいになっちゃってて、なんかどうなんだろうって思いました。現代的な描かれ方だなと思いましたけども、そのすずさんっていう人は周作と一緒に見初められてですね、それがね、冒頭その、なんだかね、バケモンっていうね、大きな山男が歩いてんですよ。それのカゴの中に入れられて、そしたら周作がいたわけですよ、中でね。で、なんか一目惚れして、で、そのバケモンは夜になると寝ちゃうから、なんかそのバケモンの持ってる望遠鏡に自分の売ってる糊をかぶせて、見させたら夜と勘違いして寝て、それで逃げ出すっていう、なんか空想とも妄想ともつかない話が冒頭にあるんですね。で、最後にもその山男が出てくるんですが、あの山男が一体何だったんだろうと思ってね、後々考えてみると、あれは日本の国家っていうことなのかなと思いましたね。違ってたらあれなんですけど、私の解釈ですからね。なんかその、なんて言うんだろう、そのリバイアさんというかね、世俗国家、
あ、スカラベさん、マミコさん、声ありがとうございます。まあ、あのホップスっていう政治学者がね、あのリバイアさんって本出してるんですけど、まあ、リバイアさんっていうのはあるって言うんですよ。人間っていうのはあの自然状態にいるとね、万人に対する万人の闘争でこう共食いしちゃうじゃないですか。攻撃し合って収拾がつかなくなるんで、だから国家が必要だと。国家という枠組みの中でそれぞれお互い万人に対する万人の闘争をやめて、国家の調整の中で、まあ、秩序を保って暮らすってことですよね。で、なんであの山男がそのリバイアさんで、まあ、その世俗国家をホップスはリバイアさんっていうのが旧約聖書に出てくる怪物になぞらえてリバイアさんって言ってるんですけども、まあ、なんで山男はあの化け物がリバイアさんなのかというと、あの中で出会ってるからお見合い結婚というか、なんか結婚することになったわけですよ。ね。で、さらに、まあ、人買いってことになってるから、まあ、強制、まあ、徴用されるっていうかね、戦争に奉仕させられると。あの化け物によって、結婚、家制度の中に押し込められて戦争に駆り出されると。家制度の中にいなきゃいけないとか、戦争に駆り出されるっていうのは、まあ、そう、国家があるから、まあ、国民がやらざるを得ないってことですよね。そういう比喩としてあの山男を出したのかななんてね思ってたんですけど、まあ、ウィキペディア見るとあれは長男のね戦死した鈴のお兄さんだっていうことなんですけどもまあ途中で亡くなっちゃうんですね。なんかあの戦地で亡くなって、まあでもね、あの吉田豊先生が監修してたそうで、海軍のことが書かれてるんですけど、大体海で溺れるっていうことを言ってましたね。で、あの海軍が陸軍に吸収されるとかね、結構細かいところのディテールが意外とその最新の歴史学みたいなのを知見を入れて書いてんなとは思いましたね。ということですね。まあ皆さんあんまりこの話に興味なさそうだな、見てねえのか見てないんですかね。面白かったですかね。面白かった、アンケート取ってみますか。この世界の片隅でを見ましたっていう方ね、はいと家で答えてください。まあツイキャスの方だけしか見たって方は、はい、見てないって方は家、ご協力いただければありがたいですけど、見てない人の方が多いんならね、他の話した方がいいですかね。まあ結構ね、2016年ぐらいの作品なんですね。見た方9件答えていただいて、見た方1件、はい、2人か、 9人中2人しか見てない。じゃあこの話はキャンセルでお願いします。まあ、ありがとうございました。あと何ですかね、今炎上してる表現の自由の話でもしますか表現の自由ね、まあ、今日私ルソーの音声取ったんで表現の自由の話したんですけども、まあ、表現の自由っていうか公共性の話ですよね。まあせっかくなんでテキストがあるんで公共性の話しますか。安倍金也先生のね、この前日本社会に生きるということっていう本を紹介 したんですけど、まあ結構反響あったんで、安倍金也先生って一橋の、まあ、中世の歴史学者なんですけど、ヨーロッパのね、一橋大学の学長をやってた方ですね。これ朝日新聞社から出てる日本社会で生きるということって本から、公共性とは何か、これね結構勉強になったっていうか、まあコンパクトに、まあ、まあ、あの細かい学術的な話はあれとして、まあ参考になるんで読み上げてきますね。これ73ページ。公共性とは何か。あ、コメントいただきました。初見です。あ、スカラベさん、こんばんは。この世界の片隅に映画は見てないです。今は動画サイトで無料で見られるみたいですので、近日中に見ます。あ、そうですか。まあ、ぜひ、まあ、ご覧になってください。まあ、絵の好き嫌いはあるかもしれないですね。
ちょっと萌え画ですよね。萌え画だと思いましたけど、まあ結構残虐シーンがねやっぱ あったんですけど、なんだろう、途中でねその主人公の妄想みたいなシーンになるんですよ。妄想みたいなシーンになって、この絵が好きなんですね、主人公の人が、鈴っていう子はね、そう、彼女の描いた 絵と現実が混ざるっていうこう手法が取られてるんですけどね。じゃあちょっと続きを読んでいきます。公共性とは何か。英語にパブリシティという言葉があって、公共性と訳します。これは日本の学問の非常にいけないところですが、公共性という訳語を新しく作っています。公共性って何ですかと聞くと、公共交通機関とか公会堂とか公園とかそういう場所を考えてしまう。しかし公共性というのは本来そういうものではないのです。個としての私、個人としての私というものがあるとしても、私は最初からあるわけではないので、私はある時点で生まれてくる。ヨーロッパでは都市の中に家ができて、その家は道路と接しているわけです。いろんな意味で人が凝集して隣り合って暮らす。ここで初めて公共という問題が生まれるのです。ということです。公共っていうのは、田舎には公共なんかないんですよ。ってことを言ってんですよ。都会で密集して暮らしてると公共性が問題になると。家が道路と接してるから、今道路ってなんか2メートルぐらいなきゃいけないんですよね。だから昔の法律で建てられた1メートルぐらいしかない道路っていうのは、ほら、防災上、まずいわけじゃないですか。消防車とか入れないから。で、建て替えるとセットバックっていうのありますよね。後ろ下がんなきゃいけないんですよ。あの幅2メートルだからなんか道路取れるように、まあ、車が取れる、まあ消防車が取れるようにってことですよね。で、密集して暮らしてるとこだと道路の幅がどうだとか、その日照権とかありますよね。どのぐらいの高さだと隣の家にあの日が当たんないとか、そういういろいろな意味で人が凝集して隣り合って暮らすと公共性が生まれると。これは公共性の起源ですね。で、続きです。私は欲望を持っていますが、市民社会の中で欲望相互の対立が生じないように調整する必要が出てきます。欲を満たしながら全体の平和を考えようとするときに生まれてくるのが市民的公共性です。農村では公共という言葉は生まれない。農村の場合は家と家がぴったりくっついていません。そして長い間伝統の中で個々の家と他の関係に共同体の規制がありまして、その規制の中で決まっているのです。都市のようにどこから入ってきたかわからないような人間が一緒に住むときは道路の規制というのが当然出てきますということですね。まあ例えばですよ、隣の家でなんか焼肉やってると、なんかバーベキューやってると、駐車場で、昼間、この夏場の暑い、これ問題になりますよね。匂いがうるさいとかまずうるさいと、あともう焼肉の匂いがね、うちに漂ってくるとか、よそでやれって話になるじゃないですか。よくヤフー知恵袋に隣の家が外で焼肉やっててうるさいとかね、匂いが嫌だとかね、よく言われますよね。どっか山ん中行ってやれよとか、河原行ってやれよって話になるんですね。それは住宅が密集してるからですね。田舎のポツンと一軒家みたいなとこだったら、庭でね、何やろうが、ね、爆音でなんかレゲエかなんかかけながらね、なんかね、マリファナパーティーや、それはダメか。なんかやったって別に何でもないんですけども、まあ、市民生活、都市生活の中だと欲望相互に対立が生じると。隣にはみんなでね、友達集めてバーベキューやりたいけど、隣の家はね、お年寄りが一人で住んでても静かにしてたいっていうのは あれば対立しますよね。で、結局警察呼ぶとか、そういう話になるわけですよ。で、農村には公共ってことはないと。都市で誰か分かんない人が隣に住んでるって場合に、その公共性が問題になってくると。で、続きです。例えば日本には道路にいろいろな品物を出している人がいますが、ヨーロッパの中世から、市の役人が一回道路の幅の長さの棒を持って歩くのです。これにぶつかったみんなはみんな排除しなければいけない。こういうふうにしています。農村でも道路の幅を決めている法律があるのです。法律といっても慣習法ですが、ということです。
まあヨーロッパだと歩道にね、なんか竿だけ持って役人が歩いて、その竿だけに触れたものはみんな撤去するみたいな。よくね、歩道にほら上り旗とか立ててんじゃないですか、お店とかなんか、まあドラッグストアとかコンビニとかね。だから本当はね、その歩道に置いちゃいけないんですよね。歩道って公共の場所ですからね。だからまあギリギリそのなんだろう店の敷地の中に入れるようにしなきゃいけない。外に勝手にね出しちゃいけない。だって通行の邪魔ですからね。でヨーロッパだと棒を持って当たったらもう撤去してたということですね。で続きです。日本でも畑の真ん中にお墓があるとしますと、そのお墓に行くあぜ道があります。これは長年の間に両方の農民に削られて、最後には人が一人かろうじて歩けるぐらいになってしまいます。農民はどうしても畑を広げたいので無意識に悪意なく削ってしまうのです。だから田んぼの真ん中にお墓があると、であぜ道で通れるようになってるけど、なるべく田んぼの広さを広くしたいから、あぜ道の両側にいるお百姓さんがどんどんあぜ道削ってっちゃうと、で結局人が一人歩けるぐらいになっちゃうってことですね。まああぜ道ったって最近の人はあぜ道なんかね、都市生活してるあぜ道なんか見ないですよね。私はその田舎に住んでんでね、まあ、今でこそもう田んぼなんかあんまりなくなりましたけど、みんな住宅になっちゃったんですけど、まあね、通学峠下校は畑の中歩いてましたよ。あぜ道歩いてると怒られるんですけど、まあ、ショートカットして歩きたいんでね、学校行くのに遠回りしなきゃいけないんですよ。だから畑ね、あぜ道登校班があるわけですね。1年生から6年生まで連れてってね、班長になるわけですよ。6年生になると一時遠回りしなきゃいけないんですけど、まあね、日によってはこう短くね、みんながもう短いところ行きたいっていうからね、しょうがなくあぜ道通っていくと、そうすると学校に苦情が行くとかねありましたけども。で続きです。ヨーロッパで教会に行く道の幅を決めるときにどうして決めてるかというと、これは本来の法律なんですが、結婚式に行くために男女2人が歩ける幅で決まっていますということですね。教会まで行く道っていうのは男女2人が手をつないで歩ける幅はなきゃいけないということですね。これが公共性ってことか、公共性というか慣習法で決まってると、またスイスの山でも牛乳缶1つ持った女性が十分に歩ける道の幅がないといけない。法律は全部こういうふうに具体的に書かれています。まあ、ヨーロッパの法律ってのはその教会まで行くときは男女2人、山の中の道は牛乳缶1つ持って歩ける、そういう幅で作れってなってるんですね。これ読んで私思い出したんですけども、以前アルベル・カミューのね、異邦人っていう小説で読書がやったんですよ。あの作品って結構細かく書かれてまして、冒頭ムルソーがママンの葬式に行くじゃないですか。ママンが死んだって電報が来たから会社休んで行くわけですよね。でお葬式に行くわけですよ。でそのママンの彼氏がいるんですよ、トマペレっていう人が。でトマペレって人はなんかおいおい泣いてんですよ。だから教会までみんなで歩くんですよ。で暑いんですよ。ですごい暑くて、でムルソーはそのお通夜してね、夜カフェオレ飲んだりタバコパカパカ吸ってお通夜してる養老院の他のねママンのお友達から白い目で見られるんですね。こいつはなんか喪に服す気がねえのかってね何しに来やがったんだみたいな感じ。鎧に入れてから一回も来なかった、死んでから来たぞみたいな感じで、すごい なんだこいつみたいな感じなんですよ、雰囲気的に。でお葬式があるから、その教会までみんなで歩いていくんですよ、翌日ね。で歩いてもう熱中症で倒れそうになるわけですよ、みんなフラフラになっちゃって、 おじいちゃんおばあちゃん。でその彼氏のねトマペレってのはね、なんか途中で姿が消えるんですね。そしたらね、なんかあぜ道通ってね、ショートカットしてね、なんかみんなに追いつくんですよ。そういうシーンがあって、でなんか人生にはショートカットがないんだみたいな話をね、なんか看護婦さんにされるんですよ。でどういうことかっていうと、教会まで行くんだったら正しい道行かなきゃいけないんですね、おそらくね。
だけどそのなんかあぜ道みたいなところを、まあ、トマペレがそのショートカットしたっていうことですね。それはどういう意味なのかなと思ってたんですけども、まあ、どうやらやっぱりその教会に行く道は決まってるんですよ、おそらく正しい道が。でママンの恋人はまあなんかまあ疲れたからショートカットしてたと。だけどお通夜でタバコを吸ったりカフェオレ飲んでた俺だけ責められるみたいな。本当はその恋人がショートカットしてんのも問題なんじゃねえのかと。でこのトマペレが後で裁判に出てくるんですよ。あのなんだっけ、ムルソーがアラブ人殺してからね、の裁判に証人として出てきて結局ムルソーってよくわかんない人出なしだみたいなことをね証言するわけですよ。そのせいでねムルソー死刑になっちゃうんですけど、まあ、みんながみんなそのムルソーはよく考えるとおかしいやつだみたいなことを言うもんですから、結局ねあの死刑になっちゃうんですよ。だからなんだろう、その教会まで行く道っていうのは正しい道があると。でショートカットしていいのか問題がねさりげなく書かれてるんですよ。多分そういう意味で書いたんでしょうね、カミューは。違うのかな関係ないとしたらなんで書いたの、まあ、公共性って何なのかって問題なんですよね。あの小説自体がなんかその一般的に共和国の人間はですよ、まあ、アルジェリアの話ですけど、まあ、まだ植民地だったアルジェリアのが舞台ですから、まあ、別にキリスト教を信仰する必要はないんですけど、まあ、でも無神論者っていうのはやっぱ危ねえっていうことが裁判で分かってくるんですよね。で公共的には別に何の無神論者であろうがムスリムであろうがクリスチャンだろうが問題にならないはずなんですけども、なんかその結局なんだろう、なんか目に見えない公共性があって、まあ、その部分が裁判でなんか実は裁かれてるってことが分かってくるっていうかね、そういう話なんですよ。で続きです。そういう意味で公共というのは単に場所だけでなくて、例えばこの家の人間がその町に防衛、その町を防衛するとき人を一人出すとか、そういうこと全部含めてパブリシティというのです。本来ドイツ語では公共性というのは開かれているという意味です。日本の公共は公という言葉から来ています。日本に公共という言葉が定着しにくいのは公が公だと思っているからです。公というのは大きい家という意味です。つまり古代から公というのは天皇家を中心にした支配者の家のことを言います。そのシンボルですということですね。日本の公ってのはその皇室とか御設計ですね、一条家二条家九条家高塚家なんです、近衛家とかねなんかその清賀家とかありますよね。そういうのが公だと、大きい家です、貴族の大きな家が公だっていうイメージがあって、公共って言葉がそっちに引きずられると、いうことですね。で続きです。したがって日本では官、官僚の官ですね、官と公、公の区別がつかないのです。官、官というのは政府と直結している機関を言います。公、公、公というのはヨーロッパでは政府と対立する市民側の力を言いますということですね。だから公共っていうのは政府と対立する市民側の秩序の方ですね、市民社会の秩序、自分たちで作った秩序を公共性っていうんですよね。なんかその愛知トリエンナーレの話だと、その公共の 美術祭が税金が入ってんだから勝手なことするなみたいな感じになってるんですよね。だからでも公共っていうのは本来政府と対立するもんだってことですね、ヨーロッパの考え方だと。市民の方が、それは税金が入ってようが入ってまいが、市民の方が政治権力と対立する形で公共ってものを持ってるってことですね。で、したがって市民側が私という家の中から外に向かって開いた時にどうやって開くかというと、客間とか応接間を作ってこの場所は誰でも入れるようにする。この家の中では自分が主人だが、この場所は人と付き合う場所です。というふうに応接間ができてくるということは、ヨーロッパにおいてはパブリシティの問題が市民の家に入ってくるということなのです。ということです。
応接間、あのアンナカレーニーなんとかね読んでると応接間にこう人を招いてね、お話しするわけですよ。お屋敷があって、私も下巻まで読んでんですけど、ブロンスキーがねブロンスキーも農地経営始めるんですね、アンナと一緒にね。でドリーが行くんですよ。でなんか応接間だかよくわかんないところに招かれるっていうシーンがあったんですけど、まあなんか趣味のいいなんか応接間があって、まあ最初はなんかよくわかんねえ何度みたいなところに呼ばれるんですけども、そのうちなんか応接間に呼ばれたら、まあ、なんかすごい調度品が趣味が良くて金がかかってたと。でこの応接間ですね、応接間を作って客間とか応接間があるっていうことは公共性なんだっていうんですね。家の中の公共性っていうのは客間があることだと。それはあの私的な家が外に向かって開かれてる、道路から入って玄関入って応接間に案内されると、この応接間までは公共性、パブリシティの問題ですね。それ以外はまあプライベートになってくるってことですね。で日本もそうなんですね。これね、ドナルド・キンが言ってましたけど、日本文化っていつできたのかっていうと、もうこれは完全に東山文化から来てんだって言ってね、足利義政の頃ですね、室町時代ですよ。あの頃その床の間ができたと。床の間にその花を生けて床柱があって、主人がその一番座敷のね床の間の前に座って、まあ違い棚があったり、まあその畳と障子があってね。あれはなんでできたのかってね、中古文庫に日本の歴史に書いてありましたよ。まあ以前も話したんですけども、京都が荒れたわけですよ、応仁の乱で。でやんごとなき、まあ、足利義政とかも逃げていくわけですよ、京都からね。いると戦争してますから。そうするとその出かけてってその家来の家に泊まることがあるわけですよ。で家来の今までね、あの上司が家に泊まりに来るってことはなかったそうなんですよ、日本にね。将軍とか公家とかだけど、室町時代、日本の中世になって、あの公家とか公の人っていうか、公家とか天皇とか将軍が、まあ、下々の者の家に遊びに来るようになったと。遊びに来るようになると、その応接間が必要じゃないですか。で応接間がその床の間ってことですよね。床の間に案内して、ホストの主人、まあ、ホストの主人というか、だから、本当はまあマネージャー人を床の間の方に据えるんですけど、まあ、あの上司が来れば上司を床の間に座らせて、自分たちは下手の座につくわけですね。今でもほら畳の宴会場に行けば、ほら会社で飲み会だっていうのは、あれは上司が一番床の間に近いところに座るんじゃないですか。一応そのあれがタクシーだって座るとこ決まってるわけですよ。あの運転手の後ろが一番いい席ですよね。若手はその運転手さんの隣に座んなきゃいけないと、あるじゃないですか。あるいはその運転手の後ろとその反対側の真ん中にね、まあまあ、あそこもあの若手が座る席だっていうかね、そういうことになってますよね。で座る場所が決まってて、それはなお客さんを招いた時に座る場所が決まってるっていう文化はいつできたのかと。これは室町時代にできたんです。東山文化はそれを作ったんですよ。なぜかというと京都が燃えてますんで、下々山城とかね、そういうとこにほら遊びに行くわけですよね、将軍とか貴族が。でその地方の豪族の家に遊びに行った時にどこに座るのかっていうことで応接間としてできたんですよ、そういうのは。でまあそこでからあの日本で言えばそのヨーロッパ中世みたいな、まあ公共性とは言わないですけども、その客人を招くっていう文化がそこから出てきて、それが今もつながってるんですよ。今も日本間っていうのは、そうやって和室っていうのはそうやってできてますから、それが今もできてますよ。タクシーの座席にも上座があるんですね。あるんですよ。知っといた方がいいと思いますけどね。だから私会社にいた時に、だからほら社長とご飯食べに行くのに上座に座る新人がいるわけですよ。なんかびっくりするわけですよ。あのお前の座るとこじゃないって言うと不適されるケースがあるんですけど、教えてやんなきゃいけないんですよ、誰かがね。そんな、まあ、知らなくていいって知らなくていいんですけどね。あの今そんなことないですよ、みんなフラットですよ、チースって感じで。まあ、やってる会社やってんのかな、なんかどのぐらいのあれでどうなってんだか私は
わかんないんですけども、まあ500人の世界はもうそのあれそうですよ、それは官僚の世界とかはもう上司が神座ですよ。ペーペーはもうなんかまあ時代劇とか見れば分かりますよね。みんなほら廊下で座ってる人とかいるわけじゃないですか。ちゃんとかあの将軍の席からもうだんだんで決まってるわけですよ。畳の位置で決まってるんですね、あれね。畳のそれでなんであのその大広間のね、この前あの NHK でやってるその二条城ですよね、京都の二条城のその中で撮影してたんですよ。だからね、上座に行くに従ってその何ですか、欄間、欄間じゃねえな、壁になんか松の絵とか書いてあるわけですよ。松の絵とかどんどん豪華になってくるんですよ。下座の方はね、なんかちょこちょこ生えてる松の絵なんですけど、上座に行くほど大きな松がね、威勢のいい松が描かれてて、で一番その正面ね、その将軍が座るところの後ろにはもう立派なね松が描かれてるわけですよ。下座に座りたがる上司も困りものです。試してんじゃないですか。違うのか、知らないのかもしれないですね。どうなんですか、上司って言ったら20代のね、先輩とかだったら分かんないかもしれないですね。どうなんだろうな。でもそれが今でもそんなことやんなくなってきて、フラットになってきてるんだな。でフラットになってる分別の公共性があるのかっていうと、どうなんだかよく分かんないんですね、私もね。ということです。で、もう一つ、文学作品がたくさん読まれるようになる。そしてその作品を読んだ人が意見を言うようになる。ついに自分の意見を新聞などで発表するようになる。場合によっては市民が行政に参加するようになる。こうなった時にパブリシティは実態を持つわけですということですね。そういえばあの私、君の名じゃねえや、この世界の片隅にを見てたらね、ちゃんと本棚があってね、いっぱい本が並んでたんですよ。なんかまあそれがちょっと印象的でしたけどね。あの嫁いだ先のね、周作の家にね、鈴の家は本がないんですよ。ちゃんと本が、で本があるけど別に仏壇とかね、お墓が庭にあるとかそういう話にはなってなかったんで、まあその辺のその日本の家屋の書き方がどうなんだかちょっとまあなんかでも小津安二郎っぽいあれだなと思いましたけどね。小津安二郎っていうかね、なんか離婚したお姉さん恵子っていうのが帰ってくるんですね。あれ見て、この前私山の根って成瀬みきおの映画見てたんですけど、その設定と被るなと思いましたけど、まあじゃあそれは置いといて、であとはね、あの公共空間というかあれですね、ヨーロッパ近代になると、コーヒーを飲むようになるわけですね。イギリスだとコーヒーハウスって言って新聞が置いてあって、みんなでコーヒー飲んで、その日のその時事ネタでなんか喋り合うっていう空間がだいたい近代になるとできてくるわけですね。ヨーロッパでもそのヨーロッパでフランスでも最初はサロンですよね。サロンになんかジョフラン夫人とかなんかなんとか夫人とかいてね、そのなんか科学者とか政治家とかみんな社交ですよ。サロンがあって社交があるんですよ。あのアンナ・カレーニナも社交シーンたくさん書いてありますけども、まあそのうちそのカフェに集まるようになるわけですね。カフェプロコープとかね、なんか有名なカフェがサンジェルマン・ディプレにあるなんかサルトルの通ったカフェとかなんかあるわけですよ。なんかオープンテラスですよね。冬のクソ寒い中でもなんかストーブガンガン焚いてね、外でカフェオレかなんか飲めるようになってるわけですね。でああいうとこで、新聞読んで、あと新聞にこう投稿するとかね、朝日新聞は投稿欄が充実してますよね。でああいうとこで自分の意見を発表して、で行政に参加すると、なんか政治意識を持つみたいな、これがパブリシティが実態を持っていく過程だったんですね。続きです。日本にはそういうものがあったか、そう言われると難しい問題があります。例えば日本の場合、堺とか長崎などには自治の伝統があると言われています。京都の町屋でもそういう伝統があるわけです。京都の町衆の中にはそういう伝統があったと言える面もあるわけですが、公共という意識は非常に弱かったし、
それが市民の政権とくっついていく、あるいは政治を支配していくというふうにはならなかった。だから日本では最終的に市民的公共性は生まれなかったと思います、ということです。京都は結構リベラルだっていうと京都の人は嫌がるらしいってどうかもしれないですけども、まあ政治意識が高いっていうか堺とかね、もともとその、ブルジョワ文化があるっていうかね、小金持ちがいるってことですね。フランスパンさんこんばんは。でそういう人たちがいて、まあでもそういうのあったけども、でもそれは市民が政権を作っていくと、政治を支配していくっていうふうにはならなかったと。まあフランスだとね、フランス革命の時にその、コミューンというのありますよね、パリコミューンみたいな下町の人たちが、自治区を作って、その政治体制に反抗すると、銃を持ってバリケードを作って立てこもると、こういう自治の伝統ですよね。これはフランスにありますよ、パリコミューン、コミューンですね、セクションとコミューンってなんですけども、それぞれ自治区があるわけですよ。パリは今何区あるんだかあれですけど、東京が23区か、東京、パリはなんか何区かありますよね。で、それぞれの自治区で一応パブリシティがあってですよ。例えば「ニト物語」ってディケンズの作品ありますけどね、ドファルジュ夫人がやってるワイン屋があるわけですよ。ワイン屋でそのよくわかんないやつが来るんですけど、みんなあれだ、革命に奉仕するなんか革命防衛隊みたいな人たちがいるわけですね。でそういう人たちがあれですよ、2月革命とかね、7月革命とか言うと銃持って戦うわけですよ、パリコミューンとか言ってね。毎日宮沢さんの音声を聞きながら歩いてますありがとうございます。おかげさまでね、なんかたくさん聞いていただいてるみたいでありがたいですけど、日本に左翼思想って存在したんですか？存在しましたよ、一応。戦前共産党は、日本共産党がねありましたからね。一応日本共産党って今と違って、ほらコミンテルンとつながってるからね、ソ連から資金援助してもらって、やってたんですけど弾圧されましたよね。ちゃんとやってましたよ、ちゃんとやってたっていうか、立花隆の日本共産党って本がありますけどね、講談社から出てるね、講談社文庫で3巻ぐらいで出てますけど、日本の中高文庫の日本の歴史に、よく書いてありますけどね、福本勝夫って人がいたんですね。なんかドイツがね敗戦した後すげえインフレになって、そのなんか福本勝夫ってね、なんか東大出た人がいるんで、総学部出た、その人がね社会学研究所っていう、そのアドルノとかホルクハイマーとかね、なんかルカーチとかコロシュとか、そういうなんかすげえマルクス主義を最前線で研究してるドイツ人たちがいる、そのドイツの社会学研究所にね、その福本和夫って人が留学して行ってたんですよ。でその本代が安いんですよ、超インフレ、ハイパーインフレになっちゃってて、日本円がすごい価値があるんで、そこでね本だから最先端の思想書をね全部ね持って帰ってきたって、帰ってきて、だからマルクスも原書で読んでるわけですよ。で誰もマルクス原書でバリバリ読んでる人いなかったから、急にこの日本で大活躍みたいな、福本イズムっていうのが流行ったんですね。福本イズムについて詳しく書いてあるの、中高文庫の日本の歴史に詳しく書いてありますね。あと原谷浩二氏のと浅田彰氏とか喋ってる近代日本の批評にも福本イズムの話を詳しく書いたんですけども、大体日本の中高文庫の日本の歴史に書いてあることが書いてあるみたいですね。ゆき先生、コインバグありがとうございます。中野武史の富国強兵とハイエクへの霊獣の道、史上知識自由を読みました。すごいですね。ちょっと富国と強兵はもう私触れるとなんかアンチの人が湧いてくるんで解説しないですけど、ハイエクはね、また説明したいと思います。
混乱してるんですけど、マルクスの思想って左って意味がありますけど、ハイエク的な意味では自由主義ではないですよね。その教マルクス主義ってのありますよね。マルクス主義、マルクス主義っていうのはなんだろうな、私もそのだからハイエクみたいなあの経済学者はマルクスから言われるとブルジョア経済学なんですよ。あれはね、ブルジョアのための奇弁だっていう話になるんですよね。マルクス主義っていうのはそのプロレタリアホットを解放だ、階層階級闘争があって最終的にプロレタリア労働者が解放されるって思想なんですよね。でその解放のされ方はその共産党が独裁するのがどうだか、その方法はどう言ってんだか知らないですけども、マルクス主義ってのはですね、まあ一種の社会科学ですよね。社会目的を持った社会科学ですよ。その労働者を解放しようって目的のある社会科学ですよ。ハイエクのやってる自由主義っていうのは別に何だろう、まあ何だろう、ブルジョア体制の用語ですよね。言ってみりゃね、ハイエクが言ってるのは全体主義はダメだって言ってるんですよね。まあ私が解説したところでハイエクが言って右も左もダメだと、右はファシズムになっちゃうと、それはファシズムとしての、まあ、ナチスみたいな全体主義も最低、で左側のその共産主義みたいなのもまあ全体主義だと、ファシズムも共産主義も全体主義で人間を管理すると、でそういうものはダメだっていう、その真ん中に自由主義があるんだっていう考え方ですね。マルクスの思想っていうのはやっぱね、階級対立を見てんです。階級闘争を見てんで、どんどん抑圧された人が解放されていくっていう運動になってるんですね、これね。だからどんどん下の階層の人が自由になっていくっていうか、政治の主体になっていくっていう、そういうイメージですよね。でその政治思想としてのマルクスと社会科学としてのマルクスがあるわけですよ、おそらく。で社会科学としてのマルクス主義っていうのは、まあでも今でもそのなんだろう、格差が広がってくると、ほら結局格差社会をどうやって解消するのかって問題があるんじゃないですか。ハイエクなんか別に格差社会解消しようなんてそんなこと考えてないですよね。全体主義が嫌だってことですからね。だけどマルクスからするとやっぱり抑圧した人を解放するっていうことですよね。まあそれはレーニンになると今度帝国主義を粉砕するっていうことになってくるんですけどね。つまり左翼と一言で言っても保守か革新かわからないということなんですかね。まあだまあ保守はリベラルってことですかね。左翼っていうのはもうバーニー・サンダースみたいな左翼ですね。日本だと社民党が左翼じゃないですか。立憲民主も左翼か。まあでも世界的に見ればそんな左翼じゃねえような気がする。共産主義が左翼じゃないですかね。とにかく左翼って言ったら私有財産を制限する人たちが左翼って言うんですよ。私有財産制限。だと見ていいんじゃないですかね。で保守か革新か、なんだろうな、それぞれの国で保守とか革新のメモリが違うんですよ。どこまで右か左か、日本はだいぶ右の方に行ってる、右の方に行ってんだな多分。フランスだ、中道って言ったってフランスの中道と日本の中道違いますからね。日本の方はだいぶ軸が右に行っちゃってますよね。MMT はハイエクに言わせると霊獣への道だと思いますが、ハーベイロードを前提と思いますが、ハーベイロードの前提すら乗り越えられていないと思いました。だから MMT はほらインフレになったら課税するって言ってんじゃないですか。あの赤字国債どんどん発行してね。インフレになって赤字課税するの、課税の仕方がどういう形でやるのか、私よく法人税を増税するとかじゃないんですよね、多分ね。私は財産税かけんだと思いますけどね。一定の財産持ってる人よりも赤字国債引き受けさせてチャラにするみたいな。戦前のその預金封鎖がそうじゃないですか。
あの何でしたっけ、1500万円以上持ってる人は9割課税ですよ。財産税って9割取ったんですね。まあじゃあ預金封鎖で検索すればあれ出てきますよ、ウィキペディアで。まあ、今では1億5000万円以上持ってる人は9割課税みたいな、資産に対して金融資産だから、そういうことやらせると、まあそれは赤字国債を無理やり引き受けさせるとか、それでさらにするとか、なんかそんなようなことやったんじゃないですかね。まあなんだろう、あれに近いですよね、軍票っていうかね、陸軍の出した軍票って MMT と同じじゃないですかね。あの無制限に自国の軍票を発行してもいいって話ですよねって思いません、ね、軍票、陸軍の出してる軍票と同じですよ。それは戦争に勝ってれば軍票はあれですね。だから富国と強兵って本は、でも富国強兵やろうって言うんですよね。あのだ陸軍の軍票みたいなのを出したいっていう風にも取れんだけど、そうは書いてないんですけどね、書いてないんだけど、それは戦争に負けりゃ軍票も紙切れになるっていうか、だから自国でいくら通貨発行権があれば自国でいくら通貨発行しても、まあ何ですか、破綻はしないっていう、日本の陸軍がねずっと戦争に勝ち続けて軍票を発行してんなら、あの軍票が紙くずになることないっていう、似てると思いますけどね、考え方ね。なんか中野武さんでしょ、まあ、藤井聡さんもそうですけど、なんかまあファシストですよね言ってみればね。あのファシズム州が ね、まあ、ね気になんないのかなと思ってね。あのまあでもあの人たちを取り前で支持してる人たちも、もう人の意見に耳を貸すあれがないですからね、ファナティックなもんがあるから。じゃあ正しいあなた方の言う通りになればいいですねって、実現すればいいですねとしか言いようがないですよ。正しいです正しいですって、もうどうぞお帰りくださいみたいな。まあこういうこと言うとまたね、たくさんバッドボタンもらうんで、別に私やればいいと思うんですよ別にね、やったって。だけどなんだろうな、なんか結局辻褄が合わなくなって、そのインフレになって課税して収まる、それで収まらないですよ。収まんなかったらどうするんですかね。結果責任、誰が責任取るんですかね。私はよく分かんないんですけど。なんかね、新しい本で出たらしいですね。何でしたっけ、その MMT 主導してる理論書が8月末だからね。なんか3000円ぐらい、3800円ぐらいするんですね。なんかもう、ダイレクト出版の、ダイレクト出版のなんか、著作みたいですよね。3800円で値段がね、なんか情報商材みたいな感じで売られてて、もうちょっと安く売った方がいいんじゃないかと思いますけど、三橋さんっていう方の本の売り方が情報商材販売に似てますよね。あのすげえあざとい広告出してるんですか、ずっと。なんか韓国経済は崩壊するとか、なんか広告がずっとヤフーなんかね、ずっとあのネット上で見るじゃないですか。なんかなんか明治維新のなんか本当の真相はとかね、なんかああいう同期3人ぐらいで富国と強兵を読んだんですが、みんな中野武がうさんくさいって言ってました。まあ官僚ですからね、言ってもね、国民のためには思ってないじゃないですか。今の政治体制、あのだって経済産業省主導で日本改革しようっていう中の一人ですよね。そうやってなんか民間のなんかね、有国の志士みたいな雰囲気でいますけど、所詮ってことないけど、でも官僚ですよねあの人ね。なんかまあ藤井聡さんという方も結局ほら大学教授じゃないですか、京都のね。なんかそのなんだろうな、やっぱそんなになんかそのなんだろう、在野の思想家っていう感じはしないんで。でもなんかでも一般の人はでもすげえ支持してんだよな。なんでなんだ、あのなんか新しい日本人像を描いてるんじゃないですかね、やっぱりね。なんだかもしかしたら日本人になろう運動っていうか、まあその右傾化といえば右傾化なんですけど、まあなんかビジョンを出してますよね、日本を新しくしようみたいなね。そういうビジョンを出してるものはあるとは思いますよ。それはあの大阪維新の会が出してるそういう
雰囲気と、まあ、令和新選組が出してる新しい日本像とね、 N 国党が出してる新しい日本のあり方みたいなね、それぞれありますけども、まあでもなんて言ったって自民党の補完勢力っていうかね、自民党なんだろうな、自民党が核としてあって、そのなんかバリエーションとしていくつかあるっていう、私はそうにしか見えないんですけどね。なんかやっぱそのメニューがたくさんあるっていうかね、メニューがたくさんあるけど所詮すき家だろみたいなね所詮まあメインは牛丼なんですよ。牛丼が日本人だとすれば牛丼なんですけども、まあキムチを乗せてるとこもあるし、チーズを乗せてるとこもあるし、なんかうな丼出してる場合もあるし、豚丼もあるみたいな感じのメニューが多様化してる割に、まあでもみんな日本人の口に合うようになってると、そういう感じがすると、だからその今の自民党が牛丼だとすればですよ、その藤井さん、中野さん、クライテリオン一派とね、大阪維新と令和新選組と N 国党なんか、みんなただちょっと味付けが違うだけの、まあなんかそのサイドメニューですよ。でまあ本当に対立するのは立憲民主なんで、自民党にね、あの対立するだけのボリュームがあるのはまあ立憲民主になるんでしょうけどね、じゃないですかね。まあ国民民主ももうすでにそのサイドメニューの一個ですね、なんか感じになっちゃってますね。だからそのサイドメニューしかないんですから、なんだか所詮サイドメニューわけですよタピオカのあとはバナナジュースだっていうのとあんまり変わらないですね。まあその手を変え品を変えじゃないですか。 MMT って言い出したのもやっぱ新しいサイドメニューが1個増えたみたいな感じですよまあジャニーズがほらどんどん増えていくわけじゃないですか。あの関ジャニとかって関西弁喋るジャニーズはいなかったわけですよ。でも関西弁、ジャニーズで関西弁喋っていいんだって、で今はもう当たり前になってるんじゃないですか、その関西弁でジャニーズで OK みたいな。でだんだんそのサイドメニューが定番化してくるっていうか、でそれはやっぱりそのジャニーズの市場規模が大きくなると、何でもそのサイドメニューが豊富になってって、まあ吉本もそうですよね。吉本でそのお笑いだけね、劇場でお笑いだけ漫才だけやってたのが養成所作って、まあなんだろうな、まあダンスですよね、天然素材みたいな、闇迫さんみたいにダンスを踊らせるわけじゃないですか。だんだんこう違うことをやらせるっていうか、昔は漫才師っていうとそのなんかスーツだったわけじゃないですか、愛しい恋しい師匠みたいに、ダウンタウンみたいにこうなんかファッションリーダーみたいにね、浜田さんみたいにね、なんかアメカジで漫才やるみたいな、だんだんそのサイドメニューが増えていくんですよ。今まで選ぶとこはなかったんですけど、どんどんその芸達者な人がいっぱい入ってきて、でなんかこう広がっていくみたいな。で今の自民党もそうなんですよ。なんか AKB48 があって、なんか SKT だかなんだか HD なんとか GT だかなんかいろいろあるみたいなね。その一つ軸を作ってサイドメニューを増やすみたいな、そういうやり方をしますよね。それがでも一番新自由主義的なんじゃないですかね。新自由主義の政治っていうのはそういう一つ幹を作って支店子会社をどんどん作っていくみたいな形で、こうそういう組織がいくつか乱立してその政治体制を支えてるってのは新自由主義ですね。それは一応あのまあ今の自民党も組織的にはね、吉本とかジャニーズとかみんな新自由主義的ですよ。そのあり方があの非常に広いサイドメニューを持ってあの一般民主に訴えるっていうか、吸引していく能力があるっていうか、でどんどん膨れ上がっていくっていうか、でなんかあと抑圧的っていうか、他のあのまあテレビ局にゴリ押ししていくみたいなね。
税金を特定の業界にかけて国が民間経済をコントロールするって書いてありましたね。うん、まあその特定の業界にどうやってかけるんですかね。そういうかけ方がよくわかんないですけど、その詳しく私も流し読みしかしてないんで図書館で借りて読んだけど、長野武氏の語り口に弱者に対する善意を感じるので自己責任論に傷つけられた人には受けるのかもしれないですね。うん、そういう部分ありましたかね。ちょっとわかんないんですけど。まあでもあれだな、でもね、あんまりそのヨーロッパ近代のなんかゴリゴリにその政治思想を語るって人じゃないですよね。まあそこがあれなんじゃないですか。まあ西部氏と決裂したんだか知らないですけど、元師匠に似て、まあ人たらしな部分ありますよね。なんかよ、まあ語り口でこう丸め懐柔していくみたいなね、ことはあるんじゃないですか。だから信者がいるんじゃないですかね。コモンズ制度派経済学もマッキンダーチ政学も批判できず、なるほどその通りだと思いました。自由をはじめとした思想的な行為から批判することしかできそうにないなと思いました。まあなんだろうな、反米なんですよね。あ、そっか、反米だからですよ。あの西部一派っていうのは一応なんか反米仕草だけあるわけじゃないですか。面と向かってアメリカの知識人一行一行論破していくっていう、そんなめんどくせえことをやったって誰も読まないからやんないんでしょうけど、一応ほら主流経済学が間違ってると、アメリカの経済学が間違ってるってずっと言ってるわけですよね。そんな IMF 体制が間違ってるとか FRB が間違ってるとか世界銀行が間違ってるって、具体的になんか一個一個上げて間違ってるってどんどん言えばいいんですけど、まあそこまでやんないですね。やんない代わりにその MMT とかその向こうの左派の持ち上げてる経済理論出してるわけですよね。日本の戦前には左翼思想があったとおっしゃいましたが、リベラル思想についてはどうなんですか。リベラル思想は福沢諭吉がリベラルじゃないですか。日本のリベラルの元祖は福沢諭吉、明禄社とかじゃないですか。自由民権運動とか、ああいうの中江町民とかああいうのじゃないですかね。まあ、夏目漱石もリベラルだと思いますけどね。夏目漱石って右側の人に評判悪いですよね。なんか、リベラルだから。まあ、文学で言えば、あの、白樺派みたいなのリベラルじゃないですかね、一応ね。志賀先生だからリベラル。別に、右翼思想とかない。左翼思想も嫌いだけど、右翼思想もないですから。自分が自由でいたいみたいな。俺の家の墓が一番大事だみたいなね、人ですよね。だと思いますけどね。まあ、リベラルっていうのはほら、よく私は言うんですけど、あの悪霊に出てくるステパン先生がリベラル、まあオールドクラシカルリベラルっていうんですかね。まあ前にシャンパン、パトロンがいてシャンパン飲んでね、サロンで政治談義にふけるみたいな。なんか、文芸作品書いて、高尚な誰もよくわかんない文芸作品書いてるみたいなね。なんか中世のよくわかんないなんかどっかの都市の研究とか書いてね、なんかそれが外国で評価されたとか言って、ロシアの田舎でエバルみたいな人がリベラルですよ。個人主義は利己主義に結びつけられがちで残念だってハイエグは言ってましたね。日本の個人主義はエゴイズムと勘違いされてますよね。まあそのことをこの安倍晋也先生も言ってるんですけどね。で続き読みますね。日本には最終的には市民的公共性は生まれなかったと思います。基盤はいっぱいあったし、京都にはその根っこあったし、ある時期にはかなり大きくなったこともありますが、時の政府を動かすまでには至らなかった。ヨーロッパの場合にはそれが最終的にフランス革命に至って王家を倒して共和制を敷くわけですが、日本にはそういう歴史がなかった。今でも天皇が君臨しているという形態になっている。つまり官が公にかぶさっているという形になります。まあ公共性がないんですね、日本の場合はね。パブリシティが。
引き続きです。では日本には公公がないかというとそんなことはありえない。公共性的な意味の場所とか意識がなければ人間は共に暮らしていけませんから、日本の場合は公共性にあたるのは世間という言葉だと思っています。この点でドイツでハーバーマスという学者が大変優れた文章を書いています。世間という言葉を公共性と返した人がはこれまでのところいないのですが、私はこれしかないと思います。そして日本人が世間を意識するとき、むしろ自分の行動を制約するものとして世間を考えざるを得ないのです。例えば、こういうことをしたいのだが、こういうことをすると世間が非難するかもしれないと思うことがあるでしょう。豪勢な結婚式を挙げたいと思いながらやってしまう人もいますけども、そうすると誰かが悪口を言う。それを聞いていると少し自分を抑えなければいけないとか、こういうことを私たちはどこかで考えている。でかということですね。NHK は公共放送だって言うんですよ。まあ、N 国党のね、YouTube 動画見てて、まあ、ちょっと思ったんです。なんかね、アベマ TV に立花さんと一緒が出てね、吉本の何でしたっけ、何でしたっけ、なんか、あの人、細い人。まあ、ジュニアさんと出てたんですよ。公共放送だって言うんだけど、そのまあね、スクランブル放送にしろって言うんですね。だからスクランブル放送になぜしちゃいけないかって、公共性があると、災害時にその災害ニュース流したりする公共性があるから誰でも見れるようにしとかなきゃいけないっていう公共性を持ち出すんだけど、まあでも実態はほら、時の政権に忖度してなんかちょっと変更報道っていうか、最近はね、目に見えてこうどうなんだっておもねってんじゃねえかっていうニュースばっかやってるわけですよ。でそんなに公共性があるのかってことですよね。まああれは官ですよね。公共性じゃない、官ですよ。まあ民間組織になってますけど、言ってみれば官営放送局ですよね。公共放送じゃないですよ。で国営でもないんですけど、まあ準官営、 NTT とか JR とかと一緒ですよ。なんかそういう民間を装いながら非常に強い政治的バイアスの中にある、まあ新自由主義的な産物ですよね。まあその新自由主義っていうか、日本の新自由主義でね、その民営化された長曽根民営化でね、国鉄が JR になったりね、電電公社が NTT になったりしますよね。で一応民間企業になってるわけですよね。でその民間企業で政治体制、自由主義を装いながら政治体制支えるっていうのは、フリードマンの言ってる自由主義ですよね。まあ、大企業がいくつかあって、そういうものでその市場経済を守っていくと。まあ、市場はその一応公平でなきゃいけないんですけども、今の新自由主義の問題ってのは市場が歪められてますよ、どう考えても。それは今株式市場はもう歪められてるんじゃないですか。その日銀とか年金資産で株式買い上げてるんですから。で全然そんな、まあでリーマンショック以降でアメリカもそうですけど、ベールアウトですよね。公的資金注入してるわけですよ。本当の自由主義、新自由主義だったらいくら大企業でもヘマしたら潰せやいいわけです。まあリーマンショックでそのリーマンブラザーズは潰れましたけども、で AIG とかに公的資金注入しちゃったわけですね、アメリカもね。で結局それで新自由主義がほら歪められて今日に至ってるわけですよ。もうその2008年9年ぐらいから、それはただただ延命されて、全然新自由主義的じゃないものが新自由主義として叩かれながら、なんか株式市場とかね、金融市場、公的資金を注入しながら延命させているから、今世界金融システムおかしくなってるわけですよ、おそらくね。でそれをもって新自由主義は悪いんだと、格差があんな新自由主義のせいだって言うんですけども、いや本当は新自由主義的にやってないんですよ、おそらく。公的資金なんか注入しちゃいけないんですよ、新自由主義からしたら。どっかでそのやってた新自由主義もおかしくなってったんですよ、おそらくね。まあ日本においてはまあ中曽根時代にやった新自由主義は、まあ、冷戦体制の中でやったから効果があったんですけど、そのもう小泉政権の時やった郵政民営化は完全にほら
今の官報の契約問題とかね、ああいうの見てももうなんていうか、なんか市場経済歪めるっていうか、なんかおかしなもんになってますよね。本当言ったら新自由主義にして官報を民営化してダメだったらすぐ潰れりゃいいんですよ。なんか官報だからゆうちょ銀行だからどんどんでも潰さないって感じになっちゃってるんですよ ね、 あれね。だから官報なんかこのまま潰れれればちゃんと倒産すべきとこ淘汰して倒産させるっていうのはその新自由主義だと思いますよ。だけどこれだとなんか不祥事があってボロボロになってるけど、なんかもしかしたら公的資金、じゃあまあ公的資金なんかもう注入できないでしょうけど、まありそな銀行とかね、ああいう問題ってなんか、ね、あれですよね、公的資金注入したとかいう話になってるんじゃないですか。だから公的資金なんか注入したら自由主義じゃないですからね、そんなそんな統制経済じゃないですか、そんなね。自分は思想的に自由主義、個人主義的だと思いますが、一方でキリスト教やイスラム教といった信仰の中にある倫理にも惹かれるところがあるのですが、これをどう整理すればいいと思いますか。自分は自由主義的、個人主義的だっていうのは自分のどこ、どういう部分が自由主義的ですか。頭の中だけ自由主義的、個人主義的でもあんまりそれは別に、でも世間には折り合いつけてんだから、生き方として自由主義、個人主義を実践すりゃですよ、それはもうなんか結婚しないとかですよ、働かないとか、まああのなんか起業して自分で経営者になるとか、なんかそういうのやらないと自由主義とか個人主義の実践がなくないですかね。あのだから頭の中で自由主義、個人主義って言われても、あのそれは日本人のリバタリアンもそうですよ。日本人でリバタリアン、私リバタリアンだですとか言って大学教員だとかいうのは何言ってんだお前って話じゃないですか。リバタリアンってなんか丸太、自分で丸太小屋作って生きてるような人なんじゃないんですかね。で そういうふうに思うから、その本当に自由に日本のその世間から離れて山奥ポツンと一軒家で自給自足で暮らすみたいなのが私リバタリアンだと思うんですけども、いやそういうのじゃないんですと、その頭の中だけリバタリアンなんですって言われたって、そらへえそうですかってあのおかしな人だから近寄らないでくださいってねなると思うんですけど、どう思います。本当にリバタリアンだったらそんな天皇制なんか認めてらんないじゃないですか。だってあの改元したって元号なんか使いたくねえとかそういう話になるじゃないですか。日曜日祝日は休まないとかね、文化の日だとか休まないとかね、ありますよ。そんななりませんかね。なんないんですよ。そんな日本人は世間の中に生きてるんだから、自由主義とか個人主義とかないんですよ、おそらく。北条さんこんばんは。で続きですね、だからあ、まあ、結婚式挙げるにしても豪勢に結婚式挙げると世間が悪口言うと、世間に気兼ねするってことですね。この世間に気兼ねをしない人がいたらそれは自由主義者でしょうね、個人主義者ですよ。で続きですまあ世間には気兼ねはしないけど公共性は守るってことですよね。でかいラジカセ肩に乗せて爆音で歩いてるっていうのは公共性的にはアウトですよね。そういうのはダメだと思いますけども、そのなんだろうな、まあ世間と対峙しつつ生きてんだったら自由主義者じゃないですかね。それでも日本だとエゴイストだって言われるんですよ、そういうことやってると。おそらくリバタリアンまでいかないリベラルぐらいの感じで、まあ、リベラルって人は基本働いてないですからね。新労働者はリベラルじゃないですからね。それはいくら年収が高くても賃労働者である時点で私はリベラルとは言わないと思うんですよ。まあ、不労所得とかパトロンがいて食わせてもらってるとか言うんだったら、まず賃労働、自分の労働力を市場で売ってること自体はリベラルじゃないですからねと私は思いますよ、それは。あの
みんなが人に合わせてやることは自分はやらない。自分の気持ちを慣習や伝統より重視する傾向があるし、それを美だと思うくらいの意味で自由主義的、個人主義的だと表現しました。それは気持ちの問題ですよね。あ、自分の在り方としての問題、政治思想の問題というのは自分の在り方の問題なんで、あの感情的な問題じゃないですから。世間にそのまあ不和雷同しないって意味では自由主義者かもしんないけど、これリベラルっていうのはでもあれですよ、フランス革命とか見てもらえば分かるんですけど、基本ブルジョアジーっていうのはほら不労所得で生きてるんですよ。その工場を経営してるとか地主だとか、その新労働者で自分の労働力を売ってる人はまあ等しくプロレタリアートですよ。プロレタリアートで自分がプロレタリアートだって自覚を持たないで、プロレタリアートでリベラルですっていうことは、おい私おかしいと思う。で日本の大学教員も別にリベラルじゃないんですよ。だって大学から給料もらって生きてんだから、言ってみりゃなんか大学教員ですよね。あのまあ賃労働者です、言ってみりゃ。大学というその独立行政法人に勤める賃労働者ですよ。別にリベラルだと思わないですもん、私そんな。リベラルの本は読んでる賃労働者賃労働者ですよ。等しく賃労働者だって自覚を持たないと、この世間の抑圧は分かんなくないですか。だって自分が病気で働けなくなったら収入の道が途絶えるんですから、自由じゃないじゃないですか、それ自体が。そういう意味ではリベラルな人間ってほとんどいないですよ。まあ、いないですよ。そのまあ上野千鶴子さんがリベラルなのかって言って、別に東京大学の教員なわけじゃないですか。まあ、私はリベラルだなんて思わないですよ。あんなとこにいること自体がリベラルじゃねえじゃねえかってね、思いますよ。そう、大学辞めた後の丸山正夫はリベラルでしょうね。退職金で食ってんですから。でも宮沢さんリベラルですか。まあ、私は自分の労働力をその市場で売って、まあ市場で賃労働者じゃないですけども、その貧乏ですからリベラルじゃないですよ。ルンペンプロレタリアトですよ。ルンペンプロレルンプロです、ルンプロ。あの金に買われればどこの政治勢力にもつくっていうそういうことじゃないか。私は何ですかね、あのファシストじゃないですか。ファシストファシストってことないか、なんだろうな、リベラルに憧れるあれじゃないですか。いつでも賃労働者になるギリギリのなんかルンペンプロレタリアドですわ。日雇い労働者みたいな感じじゃないですかね。だから本当の意味でのリベラルな人間っていないと思いますよ、そんな日本に。あのまあでも夏目漱石はリベラルになろうとしましたよね。少なくともほら朝日新聞の専属記者になって原稿料だけで食ってる。まあ作家だってほら原稿料だけで食ってる人って日本になんか10人ぐらいしかいないらしいんですけども、まあそういう風になんないとちょっとリベラルの立場って、まあ本当の意味でその個人主義自由主義的かっていうと、まあそう、本当その厳密に言えばですよ、違いますよ。そんな日本にリベラルなんかないって思った方がいいですよ。日本に自由なんかないんですよ。表現の自由を不自由点って言ってるんですけど、全部不自由な、自由なんか一個もなかったって、ね、自由なんか一個もなくてみんな賃労働者だっていうことに、まあ、最近はほらみんなそれに気づいてきたじゃないですか。経済的に経済大国じゃなくなってきたから、しみじみだけど、なんだろう、その経済大国で新自由主義がうまくいってた80年代ぐらいからですよね。90年代終わりぐらいまで、まあ、なんだかんだ言ってもなんかうまく新自由主義が回って、みんなその賃労働者としても豊かだったみたいな。ほんでなんか、ね、まあ、今の NHK の職員ね、その年俸1000万円以上もらってるって、まあ1000万円以上もらってるからリベラルな雰囲気で番組作ってるってことですよね。でも本当のリベラルかっていうと、まあ、リベラルじゃないですよねと思いますよ。疑似リベラルじゃないですかね。だと
じゃあリベラルじゃなきゃ左翼でいいわけですよ。社会主義者でカンパもらって政治活動する。まあでもそれは社会主義者でリベラルではないと思います。左翼ですよね。そもそも自由をどう定義するかにもよりますよね。まあ自由を定義してないのに表現の自由を語ってるっていう状態がありますよね。今その愛知トリエンナーレの問題はね。じゃあ本当の表現の自由って何なんだってことですね。まあまずもってですよ、我々一人一人が自由なのかって問題がありますよね。それは問われなきゃいけないと思うんですよ、少なくとも。だからなんだろうな、まあ不自由、なんかその今回の私どういう事件なんだか分かんないんですけど、その愛知トリエンナーレの問題っていうのは詳しく見てないんで、だからなんだろうな、今までどっかの展示会で展示されなかったものを集めて展示したわけですよね。でそれがなんかその慰安婦像とか、なんか天皇の写真燃やす映像とかあって、それはなんか誰かが脅迫したわけですね。なんか主催者側にファックスなんか送って、まあ一応危険だって、まあそれは川村市長がこんなのやめろって言ったのと、公金使ってこんなことやっちゃいかんっていうことを言ったのは問題発言ですけども、これ以上運営してるとなんかテロとか起こる可能性があるって言って、まあやめたんですよね。でもその作家の一人一人の作家の表現の自由って何なんですかね。でそれどういうことかっていうとですよ、まあちょっともう公共性の話が終わっちゃうんですけど、これそもそも従軍慰安婦像みたいなもののレプリカを作ることは自由なんですかね。現代美術がやってることって何の自由なんですかねっていうのは思うんですね。それどういうことかっていうと、まあちょっと私はエリヒュルムの自由からの動作を以前紹介したんで、多くの人は自由じゃない、錯覚の中に生きてると、主体なんかないんだと。まあポストモダンの考え方もそうですけど、我々が自由に決断して選択して生きてるなんていうのはほぼ多くの場合錯覚であって、まあマスメディアとかその周りの世間とかが言ってることで価値観作ってるわけですよ。一から価値観作って、自由なる主体として個人主義自由主義者になってくってプロセスを踏んで現代作家になってんならいいですよ。でそれは今回の問題ですよ。だって従軍慰安婦像を作ったと、レプリカで作って、私はどういう意図で作ったか、まあそれは作家本人が説明するか、批評家がこういう意味で作ったんだって言葉でガンガン説明しないとまずいと思いますよ。そのなんか物議を醸すために作ったわけじゃないんでしょうからね。でそれを表現あそこに置くことによって何を訴えたかったの、まあそれは作品が全部語ってるっていうんだったらそうなんだけども、なんかただ特定のイデオロギーとかなんかそういうなんかこうなんだろうな、だから今日ねルソーの話言ったんですよ。ちゃんとした表現なら国際的に認められるはずですよ。ほら素晴らしいと。じゃあすごい抽象化されてる問題だと、例えばその従軍慰安婦の問題ですよね。従軍慰安婦っていうか慰安婦像の問題、慰安婦肖像像の問題、それは女性がその戦争によって虐げられるっていう問題に抽象化して作品を作るんだったらまた別な表現もあったはずですよ。だけどもうすでにある慰安婦像ってものをなぞってレプリカしてるわけですよね。でね、なぞってレプリカして問うってこと自体がなんか一個芸術がやんなきゃいけない抽象化を省いてますよね。自分の作品にするんだったらなんかもうちょっと抽象化して何がその形を変えなきゃいけないと思うんですよ。そのレプリカを作って展示するっていうのは、まあ、あるいは写真を燃やすっていうのも、それで踏みつけるっていうのもあまりにその抽象化っていうか、その芸術としてやってんだったら作品、そうやって作品を作ろうとする
作家のなんだろう工夫があまりにもないっていうかと思うんですよ。それを逆に逆手にとって感情的に刺激しようっていうことでやってるんだとしたら、それは例えばマルセル・デュシャンのね泉っていうのはあるじゃないですか。その便器にニス塗ってリチャード・マットって書いて展示しようとしたら展示断られたんですね。断られてパーテーションの裏に置かれてて、それがスキャンダルになったわけですよ。なんで展示しないんだと。だけど実行委員側はそれがその便器にね、普通に市販のホームセンターに売ってるような便器にですよ、ニス塗って署名したからそれは芸術作品なんでおかしいって言って展示を拒否したからスキャンダルになったわけですね。で今回の場合はほら、それがパーテーションの裏に置かれてて実行委員側が展示しなかったと。で展示しなくて揉めて、だけどパーテーションの裏にあるのは写真に撮られてネットで拡散してっていう一手間があればですよ、いいんだけど、もう展示しちゃってるわけですね。でその展示してるのもなんかその民間でお金集めて展示したなんか個室みたいなのがあんだかなんだか分かんないんですけども、そのまあデュシャンがやってることに比べればひねりがなさすぎですよ。その後々までどういう展開でその物議を醸していくかっていう批評のみんなが説明したいと思うっていう言葉が溢れてくるか、そういう作品なのかっていうことですよね。それはない、作品自体にないと思いますよあの作品は私ちょっと見た限りではあまりにも直球勝負ですよ。で言ってみれば高校野球の隠し玉みたいなもんで、高校野球のそのサイン盗んで野球やってるみたいなもんで、チートってですよ、チートやってることが。でそれをその メジャーの人たちが見てどう思うのかと。日本では炎上して表現の自由だとか不自由だって言ってるんですけど、本当にすごい作品でそれが問題になったらバンクシーみたいになってますよ。値段がガンガン釣り上がって、その場で私が5億円で買います、なんか前トゾタウンの前澤さんが、じゃあせっかく展示されないんなら私が30億で買いますとか言ってね、買ってってくれればいい、それだけの作品になったらいいですよ。そうじゃないんですもん。だって炎上したのが最終目的になっちゃってて、あともう2ヶ月もすればみんな忘れる忘却の彼方みたいな、ネットでよくある炎上の仕方、そういう消費のされ方しかされない作品だとしたら、まあそのあれを考えた人も作ってる作家も、まあちょっとさ、デュシャンの便器に、便器っていうか泉のことも別に踏まえてないのか、なんだろう、でもバンクシー以下ですよやっぱりやってることはね。で政治的にこうイデオロギー的に自由とか主張して、で良かったって言うんだ、良かったって言うんならそんな別に百田直樹先生のサイン会が中心になったのとそんな変わんないですよ。まあまあ2ヶ月後にはみんな忘れてるでしょうね。そうと私はそうしか思えないですもん。だってまあ見に行けば違うの、じゃあお前見に行けって話ですけどね、言われちゃうけど、もう展示してないからあれですけども。だけどまあね、その値段がつくんならですよ、今だって現代美術ってそのサザービーズとかクリスティでしたっけ、ああいうとこでオークションで値段がつかなきゃ意味ないわけじゃないですか。でそういう文脈、あれが表現の不自由点で全部下ろされたから全部買い手がついたと。リベラルな人がですよリベラルなその人がパトロンになってやると、どんどん作れと、もっと訴えるべきっていうか、なんか、まあ、作品がそのものがいいから買いましたって人が現れたらそれは成功ですよ。今のだって新自由主義の中の芸術っていうのは売れなきゃ存在しないんですから、値段がつかなきゃ、オークションで。だって作家だって存在しないんですから、オークションで売れなきゃ。だってアマチュアで趣味で作ってる人で一緒になっちゃうわけですからね。で売れる、それがきっかけで、まあそれは売れる、まあステップなんですかね、あれを海外に持ってってもやるんですかね、それは私はよく分かんないんですけども、だったらもうなんか海外からね、買いたい、全部ディスディスディスって言って買っていく人が出るとかね、なんじゃないですかね。ちょっといっぱいコメントいただいたんで、ちょっと社会から離れて山にこもるとそれはそれでできないことが増えては不自由ですよね。うん、
まあ、不自由いや、まあ、山にこもるのは、まあ、リベラルとは言わないですよね。政治的立場じゃないですからね。や山の、あの隠遁者になりますよね。あの鴨戸町名の北条記みたいなもんですよ。世間から離れて暮らしてる人ってことですね。で世間の中にいてリベラルじゃなきゃいけないですよね。山にこもっている人はただの世間から離れたあの変わり者ですよ。ってことになっちゃいますからね。戦争したくないのにそっちの方に向かっていくのはリベラルを弾圧してると思います。リベラルが日本だから、まあ、なんだろう、今回の問題でもあのそのね、ウェイリヒ・ヒュルムがいいこと言ってるんですけど、権威主義ってのはどういう構造なのかってことですよね。我々丸山さんも同じこと言ってるんですけども、権威主義って3つ、3人の構成員がいるわけですよ。1人は忖度する人ですよ。日本では安倍政権に忖度する官僚みたいな人ですよね。みんなあの精一杯現政権擁護する人たちですよ。右派の人はそうですよね。これはもう権威主義者ですよ。で権威、あと反逆者ですよ。権威に反抗して目立ち、悪目立ちが目立ちたがりですよ。今回のそのアイストリエナーレはもう反逆者ですよ。反逆者ってのは自分が称賛されたいから反逆してるわけですよ。でもそれは権威主義的な構造に入っちゃうんですよ。であとはもうそれを2人が戦っての傍観してる人ですよ。まあ言ってみればその路上でその極右勢力とですよ、極左勢力がカウンターが喧嘩してると、一般の人はもう傍観者としてその関わらないどこうと思って通り過ぎていくと、これが権威主義体制だって言うんですよ。わかりますかね。よく権威主義って言うと権威にすがるっていう感じなんですけど、反逆者も権威主義者なんですよ。反逆することで自分をこう押し出していくっていう、そういうことしかできない人が必ず出てくるんですよ。これそれはナチスの時も出て、まあこれナチスの時も出てきたっていう、あの自由からの闘争にはそれ書いてあるんですけども、ちょっと読み上げた方がいいのかな。まあでも反逆してる人もそれで表現の自由が確立するなんて思ってないんです。 ある種の無力感からやってるっていうか、まあ、マゾヒズムですね。炎上してみんなから攻撃されるの分かってて、サディズム煽るっていうのも、サディストとマゾヒズムっていうのは共依存ですよ。で表現の不自由を売って叩かれることで世の中に出てくっていうマゾヒズム的な戦略っていうのも結局共依存なわけですよ。で本当の自由っていうのはそういう共依存体制の外にある主体的な本人の問題なんですよね。表現の自由、一般の問題なんか通ったってしょうがないですよ。誰かの芸術家が一人弾圧されてんなら、それその人本人が自由のために戦えばいいんですけども、何か漠然とした表現の自由を擁護しようっていうのは、それはこの前 その芸人の人権問題と一緒ですよ。宮迫さんが吉本と一人でですよ、契約問題で弁護士立てて争うっていうのは宮迫さんの自由の問題ですよ。だけども芸人全体の問題として、あの待遇改善をするとかそんなことをやってしまうと、それはその抽象化された問題になるわけじゃないですか。個人が消えちゃうわけじゃないですか。あの吉本芸人全員のなんかファミリーとしての何かみたいなもんになっちゃいますね。で自由の問題って基本一人で戦うもんですよ。で一人がいてみんながその賛同者がわらわら出てくるっていう状況になればいいんですけども、まあなんていうかそうじゃないですよ。ただ権威主義体制でその抑圧する側と反逆する側の共依存が展開されて、一般の人は傍観者としてなんかバリ雑言でやり合ってるのをもう見たくないっていう感じになってくるのはその権威主義ですよ。でそれはファシズムの前段階だっていうんですよ。それはその丸山さんの以前ファシズムの現代的状況っていう論文なんですよ。超国家主義の論理と真理、あ岩波弁護に入ってる。でそこにも書いてあるんですけども、なんだろう、アメリカで起こったことですね。まあ、アメリカでその赤狩りが起こった時ですよ。自分は赤狩りが起こった時共産主義者のシンパじゃないってことを
自分で言わなきゃいけなくなりますよね。アメリカだって赤狩りっていう形で表現の自由抑圧したわけですよ。共産主義者の審判をハリウッドから追放するって言ってやってたわけですね。それはその表現の自由より共産主義の脅威の方が大きいんだって言ったわけですよ。でそういうことをやるとみんなその共産主義者とか同調者と見られることの恐怖から自発的に触らぬ神にたたりなしという態度を取ると、そうするとそれは実質的には権力による強制的同質化というみんな物を言わなくなってその触らぬ神にたたりなしという態度になっていくってことですね。でこの触らぬ神にたたりなしっていう感じがその自由とデモクラシーを守るっていう名のもとにですよ、みんなを強制的同質化するっていうパラドックスが起こっちゃうってことですよ。これ226ページに書いてあるのか。はじめにも申しましたように第二次大戦時における枢軸の敗北によって反ファシズム勢力は戦前と比較にならないほど高まったので、もはや戦後のファシズムはファシズムの看板では出現できず、かえって民主主義とか自由とかの標語を掲げざるを得ないことになりました。そこで極めて事態は複雑になってきて、民主的自由や基本的人権の制限や蹂躙がまさに自由とデモクラシーを守るという名のもとに大っぴらに行われようとしているのは現在の時代です。もちろん健全なというか本来のリベラルデモクラシーの建前でも野放しの言論、集会の自由が主張されるわけでなく、直接的な暴力行使や基本的人権の原則を原則的に否認するようなイデオロギーにまで自由を認めることはデモクラシーの自殺になることがナチスの権力獲得の苦い経験からも確認されているのですが、この自由を否認するものの自由は認めないという論理は現実にはしばしば今日の段階におけるファシズムの強制的同質化の口実として使われる結果になっています。表現の自由を否認するものの自由は認めないっていうことになってるわけですよ。表現の自由に抗うやつの自由は認めないっていう、まあポリコレ棒ってやつですね。ポリティカルコレクトネスを訴えて人を叩いていくみたいなことは、これは言ってみればファシズムでやった強制的同質化ですよ。みんなをその言論を縛ってですよ、ガチガチにその管理するのと一緒になるというものを言えなくしていくわけですよ。みんなをどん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 傍観者に追いやっていくと。で権威主義の中では何も忖度する人だけが抑圧して強制的同質化するわけじゃなくて、その反逆者たちもわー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 何でもファシストだとか自由とデモクラシーの敵だってラベリングして叩くことによって、彼ら自身がですよ、強制的同質化をやるということですよ。この表現の自由に反対するやつは人でなしだみたいな、人でなしだとは言わないけど、そういうなんかもう正しい正論言って今度逆にファシズムがやるような強制的同質化をやってしまうと。で結局その中で何が失われていくっていうことで、自由が失われていくんですよ。みんなもういざこざになるから物は言わないっていうか、何か言えば叩かれるから黙ってるっていうか、それは強制的同質化です。触らぬ神にたたりなし、あるいはその私は特にあのどっちにも組みしない DD 論ってやつだと、どっちにも組みしないんですけどっていちいちおまじないというか、前置きしなきゃ物喋れないようになるっていうか、そういう風になってしまうのが、だいたい霊障系とかその DD 論どっちもどっち論っていうので出てくること自体がもうこれは傍観者ですよ。これで傍観者っていうのは出てくるのが権威主義だしファシズムなんですよ。でそういうなんか忖度する人と反逆者と傍観者の三すくみが出てくる状態がもう丸々出てしまうのが、いつでもこう権威主義であり、その先にはファシズムがある。その中ではもうみんな強制的同質化っていうか、まあ一般の ほとんどの人はですよ、もう面倒くさいから関わりたくないって態度になるわけですよ。この面倒くさいから関わりたくないっていうのは一つの自由が失われてる状態ですよね。でそういうふうにどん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 フィールドが狭まっていくっていうか、いうことですよ。という説明なんですけどね。まあちょっとそれを納得していただけるかあれなんですけども、欧米原爆の絵は残してほしい。原爆の絵があったんですね。だ原爆の絵だったら原爆だけで問うべきだし、その全部混ぜ合わせてその抑圧されてる表現を解放しようっていうのは、まあ
まあざっくりですよね。まあでもまあどこまで計算してやってんだか私はよく分かんないんで、3日で終わるまで計算してやってたの、計算して計算通りになってんだったら計算してその通りだった方の勝ちでしょうね。欧米のアートは作家のプレゼンがないと成立しないって言いますよね。自分で自分の作品説明できるんですかね。まあ今回作っね、あの慰安婦像作った方は韓国の方なんですよね多分ね。分かんない、そのプレゼンがどういう理由であれを作って何を訴えたかったのか、まあ、作品だけ見れば分かりますよって言われたって分かんのかな、分かんないですけど、私もちょっと実際の作品を見てないし、それどういうふうに説明してんだかも分かんないんですけどね。まあ、でもただあの作品自体に興味がないですよね。それにもうすごい惹かれて心から震えて感動するみたいなもんじゃないですよ。まあ物議を醸すなんか政治的なこのコンテクストの中に投げ込んだって感じはしますけども、なんかそれ以上のなんかその肖像像自体がよくできてるとかね、見ればそういうのはちょっと私は分からないんで。あれですけど、働かなくても働いても生きている人は楽しみのために人労働者になって働いたらそれは自由と言えないのかという疑問が出てくるので、 A と B という2つの選択肢を手にした上でどちらか選べる人のことを自由と呼ぶのが適切ではないかと思いました。まあそのなんだろう、例えばそれからの大輔ってリベラルですよね。夏目漱石のね、働いてないんですからやつはね。でも実家の仕送りがあるから働いてないわけですよね。なんかその資産家で不労所得で配当とかで暮らしてて一軒家に住んでて働かないんならこれリベラルだけど、彼のリベラルって親父から仕送りをもらってるっていう条件の中のリベラル、偽物リベラルですよ。偽物リベラルでしかないから、彼は一見自由に見えてのんきでいいなと思ったけども、だけどほらお見合い結婚を強いられるわけですよね。で嫌だって言ったら仕送り止められちゃったわけですよ。で道夫と結婚したいって言ったって働きに行かなきゃいけないから職を探しに行くって言って出てったわけですよね。で彼は全然自由じゃなかったってことに気づいたわけですよ。でも冒頭の作品の冒頭の方では自由だとか錯覚してたんだよね彼はね。だけど道夫と恋に落ちて、でも不倫の恋に落ちて彼女とね平岡と別れさせて結婚して養うだけの何かがなかったと、実は不自由だと気づいたっていうプロセスがあの作品は書いてあるんですよね。で多くの人はあんな大輔みたいに決断しないんですよ。普通に親父に言われたらよくよく考えたら自分は不自由だったと、それは課長の言う通りに政略結婚お見合い結婚しなきゃいけないと思って、そこで一つ主体性を手放しますよね。自分の決断なんかないんですから決断しないってことで黙ってお見合い結婚しますよ。で道をまあ見殺しにするでしょうね。で多くの日本人はそうやって判断してますよ。どこだって自由な主体的な判断なんかしてないんですよ。一個もしなくて世間に迎合して生きてますよ。でそれが悪いかっていうと、じゃあそれ自覚がないんですからね。一個一個自覚して自分でその私的判断というか私的領域ですよね、自分の私的領域、世間に迎合しないでできる幅を広げていくっていう運動をやってるのかっていうと、どうもそうじゃないんですよやっぱりね。それはもう子どもの頃の教育からそうなわけじゃないですか。そんな主体性を持って自由に伸び伸び育てるなんて、まあ普通の公立小中高なんか行けばそんなのないじゃないですか。それはなんか私立のね、なんかすげえ特殊な高校とか行けば独立自尊ね、なんか独立心と自由を養う教育なんかやってるのかもしれないですけど、もう大体初等教育の段階でですよ、そんな自由ではないわけですよ。ただ6時間机に座ってるっていうね、まあそういう教育を受けてるわけですから、教育指導要領に従ってまあ教育されてるわけですから、
まあ形ばかりその総合学習とか言って自由にやりましょうなんてあるけど、そんなん別に自由じゃないし、自分で一から考えてなんかやるなんて機会ほとんどないないですよ。だからほとんどないんですよ。まあその自由の定義はどうだっていうか、ほとんど自由なんかないっていうことから定義した方が自由の問題は見えてくると思いますよ。自由ではなくて不自由という側面で考え方はちょっと目から鱗だったかも。まあ不自由点ってことか。まあ不自由なもんだけ並べたってことか。ジェフリー・アーチャーの中の慰安婦のイメージが変になっちゃったんです。悲しいです。ジェフリー・アーチャーって人が慰安婦にかかってんですか。これちょっと調べますか。ちょっと私よく分かんなかったです。ちょっと説明していただければありがたい。カントのは言うように時間や空間から切り離されて人間は物を認識できないので、これ以外の選択肢がないという意味において時間的空間的には不自由という説明ができるかもしれません。まあおっしゃる通りですよ。そのだって自由の問題って芸術の問題と関係ないんですよ。言ってみりゃ芸術がかかってる問題は美の問題ですよ。美の問題。じゃあまあそれはカントが言ったのは芸術の問題って美の問題ですよね。で自由と神と魂の節はこれは理念の問題ですから、美術の問題、現代美術と美アートの問題じゃないわけですよ。宗教とか哲学は自由を扱いますよ。自由とは何か、まあ、自由そのものを扱いますけども、なんだろうな、美術って美しさですよね。政治的なポジションを争ってるわけじゃないわけですよね。だからデュシャンの泉っていう作品に何が自由の問題があるかっていえば、みんなその美術館が作った価値の中で陳列されてるものを美術品として見る不自由さに取りつかれてるっていう盲点をついたわけですよね、おそらくね。あの市販のレディメイドだって美術館に置かれればそれは芸術品として成り立つんだっていう逆説ですよね。逆説を言うことによっていかに美術館に来てるやつが固定観念で物を見てるかっていうのを暴いたわけですよ。固定観念から解放するために便器を置いたわけですよね。でこれはだって今だってもうそこから始まってんですから、現代美術デュシャンから始まってんでしょうけども、まあそれはなんでアンディ・ウォーホルのそのキャンベルスープの缶だってそうです。キャンベルスープの缶なんて何でもないんだけど、並べてみりゃなんかそれで芸術だって言われるとまさかこれが芸術だと思わなかったけども、値段がつくんだ。値段がつくことによって芸術品だと、それはその既存の価値を、その大量消費社会に住んでるその強制的同質化された人間が思い込んでる固定観念を破壊するのが現代美術になっちゃってるんですよ。で破壊してるところに美があるのかどうかは分かんないんですけども、あのなんだろう、そのだけどその破壊したところに、なんだろう、いつもそのカントの判断力批判の話なんだけど、美っていうのはその合目的性ですよね。その想像力と語性でやってるものなんですよ。その理念なんか関係ないわけですよ。あの理想の社会を作りたいとかそんなことっていうのは美とは全然関係なくて、美っていうのはもう途方もない、そのなんだろう、倫理と関わらない、倫理道徳なんか関係ないんですよ、あの美術に。カントから言わせるとですよ。倫理とか道徳をその芸術の中に持ち込むってこと自体は現代芸術と何の関係があるんですかね。まず美として成り立ってて、それで美として成り立つものと倫理道徳の問題を一緒に並べることはできないと思うんですよ、私。あの美っていうのはその想像力と語性ですよね。
果てしない想像力ですよ。その中にはなんか女子高生刺し殺したいとかそういうとんでもねえ想像力もあるかもしれないですよ。それは天皇陛下の写真を焼きたいとかね。でそれとそれをどうやって配置するかっていう、まあ、合成理解力の問題ですよね。人に訴えるようにそれが美につながるように並べるなんかその合成の問題があって、まあ、それだけで、まあ、やってるわけじゃないですか美術っていうのはね。で そこにさらに倫理とか道徳の問題まで持ち込むとただ政治思想になっちゃいますよね。で政治思想が美術に、ま、負けてる、じゃあ最初から政治活動すりゃいいじゃねえかって話になるじゃないですか。自分自身がなんかその少女像を持って日本中旅するとかですよそれだと、まあ、政治活動になりますよね。じゃあその政治活動やった方がいいんじゃないですかって、それを訴えたいんならその少女像を作るよりはですよ。で少女像を作ってそれを美的に見せたいっていうか想像力とか語性の範囲で、いやこれはもう我々の想像力を超えてて盲点だと、あのレディメイドのものを置いたら10億円で売れたと、ニス塗っただけでも。で盲点があってその盲点を美って言うんだったらそれは美術品だと思いますよ。なんかまあそれはデュシャンはそれをやったんですけども、デュシャンでもアンディ・ウォーホルでも、まあそれはダミアン・ハーストだってやって、ホルスタインを真っ二つにホルスタインですよ、真っ二つに切るっていうことをやったわけですよね。それはだってもうこんなもんに価値があると思えないけど、まあ今の現代芸術っていうのはほら、まあ、村上隆さんの本を読んだらですよ、まあ死を描いてると、人間の死、なんか動物の死でもいいですよ、何か死を描いてると、あ自画像とか死とかね、エロスとかそういうものがやっぱりテーマになってるって言うんですよ。で政治的な問題入れて美術作品なんですかと、倫理や道徳なんでその美術のテーマなんですかってものですよ。倫理とか道徳だと哲学とか政治思想の問題なんだから、本当にそっちやるんだったらそっちの話は別に政治思想としてやりゃいいじゃん。それ分けてないんですよ。分けてないのが私はどうなのかな。だから政治思想の表現として美術をやるっていうのはなんかその自由の問題って政治思想の問題なんですよ。美術の問題じゃないですよ。表現の自由っていうのは美術の問題じゃないんですよ。そんなことやんなくていいと思いますよ。じゃあ政治思想の中に表現の自由はありますよ。それを美術の問題としてなんか取り上げるってこと自体はもう高校野球では隠し玉みたいなもんですよ。メジャーリーグでは誰もそんな隠し玉やったから素晴らしい、まあ、1年に1遍ぐらいやれば驚くかもしれないですけど、なんだろうな、全然なんか違う問題なんじゃねえのかって私は思うんですけどね。だからそう、めんどくさいから関わりたくない、人間誰しも自由を求めていないですよね。不自由さの中で生きるのが楽な人もいると。そうなんですよ。別にみんな不自由がんじがらめで生きてたって、まあ共依存で生きてたって、いくら暴力亭主がいたって別れられないんですよDV の問題って、いくら薬物から自由になりたくても薬物やらざるを得ない人がいると、酒飲まざるを得ない人がいるっていうことですよね。だからそこから離れれば自由になれるけども、共依存状態になっちゃえば、もう出ることなんか想像できないんですよ。自由自体が想像できないんですから、そこから解き放たれてる自分が。で今の政治体制って人間をそうやって作り変えるわけですよ。大量消費、大量の労働力を商品とする、確立化された人間になってるわけですよ我々っていうのは。もうそれは幼い頃の教育から机のちゃんと6時間座ってるとかですよ。6時間っていうのはその時間ごと50分、 1授業50分だったら6コマ座ってろって教育受けるわけですよね。そうやってやって我慢強くなんか生産ラインでネジ締めを1日6時間できるように、コンビニでレジ打ちを6時間できるようにって言って、そうやって規格が統一化された労働力として、そんなもう小学校の頃から教育されてるわけですよね。でそういう教育やってるわけですよ。でその中でそのだって未だにそうなんだから、そこの中で自由な発想でとかなんてあるわけないじゃないですか。そんな、まあ、総合学習だって言って
野原に出て自由に虫でも捕まえてきましょうっていうのは、そんなまあまあ自由じゃないですよね。あの山の中に置いてきてね、あの野党術を教えるってこの前鈴木あの大拙のね親父にあの強盗の仕方をしやったらね、連れてかれてそのウォークインクローゼットに閉じ込められて親父だけ先帰ったと。そういう教育の仕方すんならまあ自由でしょうけども、そうじゃないんですから。もうどこだって監視して、プールだって熱中症になるから閉めるとかですよ。あのなんかもうガチガチにもうグラウンドで遊んじゃいけないとかですよ。ガチガチに管理してんですよ。でそれはまあ問題になれば困るっていうのもあるんですけども、もともとその確立化された人間を作るっていう抑圧的なあの社会で、それが一生続くっていう不自由の中に生きてて、なおかつその不自由さ、いやでもスマホでゲームできて課金もできるし、タピオカティーも飲めるから自由じゃないですかとか言ってるわけですよ。で偽物の自由、仕組まれた自由でごまかされて、不自由さに中に生きてるっていう自覚が、まあまあまあ、まずないんですから。あのカフカの変身の朝虫、起きたら虫になってんのに虫だって自覚がないから会社に行こうとするっていうのは、まあ、そのことですよ。そういう状態になっちゃってですよね。だ不自由さの中に慣れちゃってるの、まあ、だからそれは自由からの闘争ってそういうことですよ。みんな自由なんか嫌なんですよ。精一杯自由から逃げるからファシズムになってっちゃうんですよ、世の中どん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 。本当に自由の問題は主体的に考えるなんて、そんな時間も暇もないわけですよ。でみんな長いものに巻かれて、でその中に反逆者もいるけど、反逆者も共依存体制ですよ。あのきっちり秩序に回収されて忘却されていくっていう、で本当の自由を求める戦い、我々一人一人の問題です。日常世間と折り合いつけていく。タピオカミルクティーを俺は絶対飲まないと、あんなもんはマスメディアが作った錯覚だと。うまくもないのにうまいと思わされて、イケてもないのにイケてると思わされてる洗脳の産物だって思えば、飲まないんですよ。飲まないに決まってんですよ。タピオカミルクティーを飲まない自由ってのあんのに、飲むことが自由だと思ってみんなで勝手に行列作って飲んでるわけですから。そんなもん、なんだってそうだ、 NHK を見ることだって、ワールドカップサッカーを見るんだってそうですけど、見なくたっていいわけですよ。でそっから自由になればいいのに、わざわざあえてそこに巻き込まれて不自由になっていくっていう、そのぐらい主体的な、そんなよく考えてないんですからね。でよく考えてない中でなんとなく生きてるわけですよ。で俺は現代社会における自由からの闘争です。もうどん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 確立化されて、何のエッジも聞いてね、なんかタピオカみたいな人間ばっかですよ。ミルクティーの中に浮かんでるタピオカみたいな確立化された人間ばっかになっちゃってて、それが太いストローで吸われてまた別のとこに移動していくみたいな、なってんじゃないですかね。宮沢さんは本を非常に丁寧に精読されてますが、一生かけても名著を読み尽くせないかと不安になることありませんか。これも人生の不自由ですよね。どうなんですかね。別にまあなんだろう、私もこんな本を読むことだけは私の人生じゃないですからね。私には私のプライベートがあるんで、まあそんなに別にあれですよ、無理してやってるわけじゃないし、全部全力を挙げて精読してるわけじゃない。楽しいからやってるんですよ。私は楽しくなければやらないですよ。いくら名著を読んでも楽しくなければ解説しないですし、今日は体調がいいからこうワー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 喋っとりますけども、別にもう喋りたくない時はじっと寝てますもん。クーラーのガンガン効いた部屋で寝て、酒を飲んでは寝て、酒を飲んでは寝てですよ。そんなことしかしてないですから、まあ、そんなご心配いただくご心配いただく必要はないかと思いますけども、まあでもなんだろうな、でもほら自分はでもそれが楽しいと思って、それを共有したいと思って、まあ、できればいいなっていうのは自分の自由な活動ですよね。その自分の主観がそのまま世界に普遍化できるかって問題ありますよね。あ、そう、美意識の問題ってそういうことです。美って何かって、俺がいいと思ったものがみんないいと思うかっていうところに美があるわけですよ。だから慰安婦像を作ったものをみんながいいと思うか、
あの天皇陛下の写真を焼いて踏みつけたことをみんないいと思うが、普遍化される美なのかって問題ですよ。だってゴッホの絵は下手くそですよ、よく見りゃ。でもみんなあれいいと思ったわけですよ、ゴッホのあのなんかたまに頭に虫が入っておかしくなるみたいな苦しい人生ばっか送ってきて、絵にしか救いがなかった人間のもう絵じゃないですか。まあセザンヌの絵だってそうですけども、彼の主観が書き込められてるわけですよ。苦しい人生そのものからの救いの祈りみたいなものが絵になってるわけですよ。だから下手くそだけど感動するわけじゃないですかね。ハイデガーがね、あのゴッホのなんか書いた靴の絵でなんか哲学的に論評してるわけですよ。なんかすげえ労働者が履いた靴の絵ですよね、ボロボロになった。それを一生懸命描いてる時には、まあ、ゴッホも自分をその靴に同化させてたんだかなんだか分かんないですけども、まあそういうなんかその彼自身が思って複雑な気持ちで描いてた何かがほら普遍化されてるから世界でいいと思われてるんじゃないですか。でだから美術の問題ってそういう問題ですよ。自分の歪んだ、まあ、狂気じゃねえのかと思う主観的な思い込み、まあ、草の三つじゃねえや草間彌生さんのほら水玉だってそうじゃないですか。あの人の狂気ですよ。あれを普遍化してね、ルイ・ヴィトンだかなんかグッチだか あのデザインになるわけじゃないですか、ずっと描いてりゃ。でそうやってずっと描いて、だってあれそういうもんですよ、美って。普遍化されていくんですよ。もう極めて主観的なものが普遍的にみんなマジかっこいいって、なんかインスピレーションガンガン湧いてきて、でなんかみんなの世界中のアーティストとか批評家とかね、コレクターが熱狂するっていう状況に巻き込んでいくだけの力があるものが美ですよ。だけどそれは抽象化して、花のね、美しい花あるけど花の美しさはないっていうね、小林秀夫の言葉と一緒に抽象化してその水玉の良さなんて語れないんですけども、ただ何か感じ、直感が湧くってことですよ。で直感が湧いてその普遍的に世界に通じていくみたいな運動が美術の運動ですよ。でそれは表現の自由と関係ないんですから。展示したいかしたくないかの問題なんて、まあ、それは政治的な問題じゃないですか。どっちかというとその美術作品をなんで出しにした政治問題を問う展示会だっていうことなら別にそんなやったっていいんですけどね。ただそれは忘却されてきますよ、一時騒がれるだけで。でさらにファシズム体制に差を出させて、結果的には失敗してるというか、権威主義体制が深まるっていうか、余計物を言えなくなるっていうか、もうそういうことに関わり合いたくないっていう、まあ、で行政だってそれでもうね、えだってまた3年後にトリエンナーレって3年ごとにやってるんですよね、あれね。3年後にああいう展示会やるかって言って無難なものになってったらまあ負けちゃうんですから。その3年後にもっと過激なことやってね、やるんだったらいいですけど、次回なんか無難なものになったら、まあ前回やったこと失敗だってことになるんじゃないですか、それね。結果から言うと政治的な問題通ったら徹頭徹尾結果責任ですよ、そんなもん。それは政治家の役割は徹頭徹尾結果論だっていうのと一緒ですよ。政治的に通ったんなら結果論ですよ。次回縮小するんだったら失敗ですよ、それは。これで盛り上がってってどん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 ああいう展示会をあの日本全国でやろうって広がっていくんだったら、美術品もいいし、ぜひここでもやってくれ、あそこでもやってくれ、俺に売ってくれって、そうやってどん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 広がっていくんならですよ、それはあの現代美術としての本当の力でしょうけどね。ただ政治的にやっただけで、そこら中のあの展示会が萎縮していくっていうことになればですよ、表現の自由をめぐって、その言い訳しながら展示しなきゃいけない状態になるんだとしたら、どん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 ファシズム的態度、右傾化に差を指すだけで、いらぬ感情的に刺激し、右傾化が進めて差を指しちゃってるだけで なる可能性ありますよね。今でもそうなってんだかどうだか分かんないですけども、ということですね。ジェフリー・アーチャー、イギリスの有名な作家で政治家です。彼の本の中で大統領選に出馬する男の奥さんの親が元慰安婦なのですが自殺するんです。その女性がとても素敵で、韓国の慰安婦像からは想像できない感じですね。ああ、そういう小説があるんですか。じゃあなんかいつかあれですかね、
読書会で扱いますか、ね、まあまあフィクションなんですよね。なるほどね。今日は YouTube の方には書き込みが全然ないんだ。まあちょっと今見てなかったんでなさそうですね。慰安婦に対してもう少し韓国の人も日本の人も見せ物じゃなく心から悲しんでほしいんです。うん、あの吉見義明さんの従軍慰安婦って本あるんじゃないですか。私も買ってちょっとパラパラ読みましたよ。やるんだったらああいう本読んだ方がいいでしょうね。であとその韓国の歴史を知らなすぎますよ日本人はね。あのそれもよくないと、よくないっていうか、あすごい書き込みあった。ちょっと YouTube の書き込み見てなかったんで、まあ、韓国の歴史もまた私ね韓国の作品は紹介してちょっと解説したんですけども、まあ、知れば知るほどまあ結局近代史をよく知らないんですよ。でも日本の歴史も知らないですからね。で韓国の歴史も知らないんですよ結局。であと感情論しかないですからね。それはちょっとそうだ、知識人がそのレベルじゃまずいですけどね。その一般のツイッターのアカウント持ってる人たちがとかね、5チャンネルでわーわー言ってる人たちが、まあ、その程度のしょうがないとしても、まあなんだろう、もうちょっと私もね韓国現代史っていう本岩波の読んで、まあ、目から鱗でしたよ。まあ中高文庫からもたくさんその韓国のねあの関係の本出てますけども、まあ、そういうのコツコツ読んだ方がいいですね。あのそれは思います。で、まあ、慰安婦問題っていうのはいろいろその人権問題としてもあるんですけどね。まだ慰安婦の個人が生きてる場合もありますよね。ではその歴史的になんで戦争になって慰安婦が必要なのかとか総合的なものをまあ細かくその解説して見ていかなきゃいけないと。で常に戦争には慰安婦がつきものだとかね、そういうものを、まあ、抽象化された普遍的な問題もありますし、まあ、そういうとこから、あれですよ、だからこの世界の片隅に行ってその呉にあるそのなんだよ吉原みたいなのあるんですよ、遊郭が。で私あれよ見ててよく分かんなかったんですけど、白木凛って女の人が出てくるんですよ。俺はねその鈴の旦那の周作のその 相方なんですね。そのだから嫁ぎ先の旦那その呉の軍港の書記官なわけですよ。で遊郭に行ってんですよ。で遊郭でその馴染みの遊女がいるわけですよ。それと鈴が町で会うわけですよ。話してたらどうも自分の夫のがいつも買いに来てくる遊女だってことが分かるっていう話になってるらしいんですけど、ちょっとアニメではそれがよく分かんなかったんですよ。ウィキペディアを読んだらそういう話だって書いてあって、ってなってましたね。でそのなんだろう、まあでもそれは夫に対する恨みみたいな、そういうのが書いてあるわけじゃないですよ。まあ子供向けアニメだから。だってそんな普通だったらそこであれですよ、もうよく考えてみてくださいよ。鈴の立場でですよ、まあみんな見てないからあれかもしれないけど、鈴の立場で自分の旦那の、まあ、いつも通ってるまあねまあ、今で言えば、まあ、その吉原のソープ嬢がいていたと、ソープ嬢って言っちゃいけないかもしれないけど、遊郭の遊女がいてですよ、町で会ってどうも自分の旦那のこと知ってるって分かったら、そんなもんあのゾラの居酒屋じゃないですけど、そんな棒で殴り合うに決まってるんじゃないですか、そんなふざけんなって言って、で殴り合ってもう血まみれになるまで路上で殴り合うとかね、ふざけんなって言ってなるのが普通じゃないですか、人間の感情、女性の感情として。そこでなんかいやなんかこの人いい人なのになんだろうみたいな感じで、だからそれは子供向けのファンタジー、戦争ファンタジーだからそうなのかもしれないですけど、本当だってば ポリコレ棒ならぬ松井棒ですよ松井棒を取り出してね殴り合えばいいじゃないですかねあの松井和代さんみたいになっちゃいますよもうね。船越はとか言いながらね、中作はとか言ってね、画面に向かって語り出すみたいになんないと、これどう考えてもおかしいと思って、不自然だし全然リアリズムでも何でもないし、なんで日本の女性はなんか旦那が遊郭に行ってね馴染みがいるのを許すのかっていう、
そう戦前はそういうの当たり前だから許してたのかって何の説明もなくそうスルーされてね、まあ、なんか実家にいた元座敷わらしだったみたいな話になってんですよ。実家に座敷わらしが出てきて、そのなんかスイカを分けてあげるんですよ。その話をするんですよ、その遊女がね。ある家に忍び込んだらスイカをくれて優しかったとかいう話をして、でその鈴が自分の家の座敷わらしがこの遊女なんだって気づいて、なおかつ自分の旦那の馴染みだって分かるっていうね、おかしくないですかそれ。松井棒で殴れよって思いましたよ。まあそれはどうでもいいんですけどね。いやそういう意味ではほらフランスの自然主義なんて必ずあのちゃんと徹底的に殴り合うっていうかね、引っ掛け合って殴り合うシーンを延々60ページぐらい書くわけじゃないですか。あれがね普通の人間性ですよ。人間を描けばああなるはずなのにね、どんなに世の中の女の人たちが嫉妬深いかって普段見てるくせに、なんで作品の中ではそういうこと書かねえんだっていうの、ね、NHK だからかみたいなね。NHK だから貧困法制なのかってね、放送してるからって話になっちゃうじゃないですか。ちょっとすいません、なんかあのあれですね、あのあっちです、あの YouTube の方にコメントもらってたんでちょっと読み上げてみますね。日本の草の根政治活動の極大と極小どちらかに触れていません。いきなり世界大の話をすると手前の商売をするかの話のどちらしかない。うん、いいこと言いますね。リテラシーがないですよね。もうなんかすぐ皇室のなんか女系天皇ありかなしかみたいなすげえでかい話と、まあなんか排外主義ですね。なんかまあ、あんまり中間がないですよね。なんか教育問題をどうするかとか道徳問題をどうかするかとかこうちょっと複雑な入り組んだ問題とかあんまり話し合わないですよね。私は教育問題はまずいと思いますよ、今の教育だと。ただ、まあ、あの子供たち、まあ、不自由だった思い不自由ですよ、このままじゃ。このままじゃっていうか、私子供なんかいないですけど、なんかいや嫌だなと思いますもんね。この生きづらいなって思います。大人の私が生きづらいのに子供なんかもっと生きづらいなと思います。な中間がないですよね。中間がなんかでも世間っていうのもなくなってきてるのかな。でもこの阿部欽也先生が言ってる世間みたいなものもなんか解体されてるのかな。まあお金が全てになってますよね、言ってみりゃ。お金が正義ですよ今の状態だと。でお金が正義っていうのは言ってみれば金融システムが正義だってことですね。アメリカの作ってる金融システムが全部正しいみたいな、お金で全部解決するっていうことになってますよ。でみんなやっぱお金の話、手前の商売の話よりもお金の話しかしないですよね。なんか結局詰まるところ、で公共性なんかないですよ全然。お金の話しかないっていうか、それは感じますよ。あの金次第ですよ。あ本当に政治的な主張なんかないですよ。お金が入ってくるならいくらでもポジショントークしてんじゃないですか。だってあのテレビに出てるほら知識人がそうだと思いますもん。金さえ出てくれればいくらでも不自然な詭弁でも使うっていう態度じゃないですか。だからもうテレビの知識人は見たくないの。田原総一郎とかもそうじゃないですか。あのコメンテーターなんかニュース2、3に出てる人はまだあれか、あのなんか田崎史郎先生とかもなんかもうズブズブになってて、どっかもうなんかね内閣官房機密費とかもらってますって、もらってませんなんて言わなくなってんですよ。もう正直まあもらって何が悪いんですかぐらいの開き直りをして言論活動してる人がテレビにガンガン、テレビも YouTube も出てると、それを見てるとね、まだあれですよ、 NHK をぶっ壊すって言ってる人がまだマシなんじゃねえかと、あのちょっと見えちゃいますよね。それもおかしな話なんですけどね。とりあえず消費税をゼロにすればだいぶ楽になる。うん、まあでもまあゼロにはできるか分かんないけど、上げるのはまずいと思いますけどね、この感じで。上げるんですかね本当にね、分かんないですけど。
あ、初見さん、鉄道チャンネルさん、こんばんは。太宰治の人間失格の小説を買って、なんとかかんとか読んだ後に新秋読書会さんの朗読を聞きました。読み方が難しい感じや意味がわからない感じがあった時は意味を調べながら読んだ方がいいのでしょうか。意味がわからないながらも漢字や話の前後でなんとなく意味を察して読み進めるというものでいいのでしょうか。ご教示ください。ああ、なるほど。まあ飛ばしていいんじゃないですかね。いいと思いますよ。でも一番大切なのは何回も読むことですよ。何回も読むこと。人間失格ってすごいいい話ですね。なんかほら、堀木って男が出てくるんじゃないですか。で、お前みたいに縄目の地上が受けたことねえぞとか言って、ほら、主人公に言うわけじゃないですか。なんか、誰が許さない、世間が許さないんだって、世間が許さないんだって言いますよね。なんか名シーンがあるじゃないですか。世間の問題が出てきますよね。なんか心中未遂かなんかしてね、誰が許さないかっては世間が許さないんじゃないかとか言ってね。だから世間の中で不自由になって、まあね、すごいお金持ちの子だったけど、なんか共産主義活動して、なんかボロボロになって、で薬物中毒になってボロボロになってくるんですよね。でもほら、なんか太宰治ってなんか自由を求めてるわけじゃないんでしょうけども、なんか世間と戦ってますよね、特にね。その世間と戦ってるところを感じながら読んだ方がいいと思いますよ。で、まあ意味が分かんないところ、まあ調べりゃ今ほらスマホでね、音声入力すればいくらでもほら Google 検索できるんじゃないですか。 OK Google とか言いながらね。でそれで調べりゃいいと思いますよ。でもまあ何回も読むことですよ。ぜひ何回も読んでみてください。朗読何回も聞くとか、必ず新たな発見がありますから。で、私の読書会の音声もあるんで、でも人間失格は地元の読書会しかやってないのか。あ、違うか。やったか。ツイキャスで。何回も聞いてみてくださいよ。昔のバブルの時も拝金主義でした。拝金主義ってなんかホリエモンが出てきてから拝金主義が極まった感じがしますけどね。2000年代の半ばぐらいからですね、お金の問題が、金じゃない行動原理っていうのはどこにあるんでしょうか。でもね、お金っていうのも市場原理っていうのもある程度の倫理がないと成り立たないんですよ。公平性とか倫理とか道徳がないと。だからそれで市場原理歪めるわけじゃないですか。まあ、公的資金注入ってのはもう倫理的にも道徳的にもダメなわけですよね。潰した方が良かったんですよ。リーマンショックの時。それは連鎖倒産したかもしれないけど、あそこで連鎖倒産させなかったことが、今ほら、ね、結局勝てば官軍っていうか、なんか結局バレなきゃいいっていう、なんかその、なんだろうな。今半グレ集団っていうのもあるんじゃないですか。そのヤクザって広域団体じゃない人たちね、なし崩しなんですよ。なし崩しで、建前と本音を使い分けなくなってるっていうか、でそのまあ闇営業問題もそうですけど、オレオレ詐欺のやってる集団をスポンサーにするとかね、闇営業に行くとか、まあそれは背景主義から出てくるんじゃないですか。その闇でやってることは闇でやってて、それはその芸能界に昔憧れなかったですよね。特殊な世界だって、もう80年代ぐらいまで特殊な世界だっていうのが、親が芸能人、子供が芸能人になりたいって言ったら引っ叩かれるぐらいの特殊な世界だっていうか感じだったんですけども、今ほら率先して子供を AKB に入れたいとか、子供を革命 YouTuber にしたいとか、子役にしたいとかなっちゃってんじゃないですか。だからそれはなんだろうな、なんかたかが外れたなとは思いますけどね。言ってみりゃ今 NSC に行って笑い芸人になりたかった人なんてどんどん仕事なくなってるわけですよ、おそらく。だってそんなスポンサーつかないし、もうテレビも制作費もなくて、
でほら結構ほら大学出てる人でもみんな笑い芸人になってるわけじゃないですかね。でそのなんか笑い芸人がなんか社会的な立場のある何か立派な職業だみたいになんか錯覚されるっていうか、でも錯覚されてたんですけど、結局闇営業とかやってるって分かると、やっぱりその昔ながらの闇の部分を抱えた業界なんだっていうのはまあ分かりますよね。だけどなんか一時そのなんか分かんなくなってたわけですよ。なんかそのなんて芸能売ってるわけじゃないんですよ今のは。芸なんかないんですよ、みんな素人が出てんですよ。素人が悪乗りしててもなんかスポンサーがお金出してくれてわーわー番組になってたけども、まあトンネルズがそうですよね。トンネルズなんか芸なんかないわけですよ全然全くのって。運動神経あるとしたら運動神経がいいぐらいの話で、別に和芸があるわけじゃないし、なんか何もないわけじゃないですか。何もないわけって、何もないって、ある人は落語家とかっていうのは別に60、70でも立派にほら講座持って人間国宝とか文化勲章とかでもらえる可能性があるわけじゃない、勲章とかね。でまあそれがいいのかどうかっていう問題はあれじゃないですけども、芸人だったら芸を磨いていくっていうか、地道にね。それでほら確実に芸が上手くなっていくっていう何かがあるのが芸能界の世界なんじゃないですか。今素人でなんか結婚すれば芸能界引退しますとか、別に女優になりたいわけじゃないですよ。なんかよくわかんないタレントみたいなのがたくさん出てるわけじゃないですか、芸も何にもなくて。和芸だってその辺の素人でもできるような和芸は、ほらひな壇として集団芸としてこうなんかもう動物園でイルカを調教してるみたいにこう調教しながら番組作るその踊るさんま御殿みたいなもんですよ。ああいうの2000年代からですよね、出てきたのね。あまあ1990年唐沢って番組はでも私は高校生ぐらいの時からあったからな。なんかそのおにゃんこクラブとか、なんか秋元先生がやりだしたその素人がテレビに出てきて集団で騒ぐっていう、ああいうのはなんか新自由主義と共に出てきたんですよやっぱり。それも新自由主義、何でも新自由主義ですけど、でその薄っぺらいですよね。歌も下手だし見た目も大したことないけどまとめ売りしてるみたいな、袋入りでまとめ売りみたいな芸能人ばっか出てきて、まあそういう人って飽きられるんじゃないですか結局で、実力もないし、でそういうのがいつまでも芸能の世界にしがみついてて、たまになんか詐欺とかで捕まったりしたりなんかしてますよね。だ芸能界の、まあ、歌が下手になったとかね、まあ、上手い人もいますよ一部ね。だけどなんかこう全般としてそのテレビドラマのレベルも下がってるし、まあテレビドラマがいいのかどうかあれですけど、なんかスカスカですよね今ね。なんかそれは何でしょう、芸を守るっていうのはなくなったからじゃないですか。まあ吉本の芸人はいいのはほら必ず大阪に番組持ってて、一応ほら大阪への愛着があるじゃないですかね。それは東京の芸人さんって東京に対する愛着があるんでしょうけど、そのいつかは吉本の寄席に戻ってそこでもなんとか食えていけるっていうのがあって東京に出てくるっていう、なんか一応保険があるわけじゃないですか。なんか それがだから地域で愛されてると、吉本新喜劇みたいにね、全国区にはならないと思いますけど、地域で愛されてる何かっていう芸能の世界っていう形でまだ残ってる根っこの部分があるからいいですけど、なんかその果てしなく膨張してったわけですよね。でなんか芸かなんだか分かんねえもんがはびこってて膨れ上がって、なんかそのバブルが弾け始めたっていう感じじゃないですか。ヌコクと松対マツコデラックス、まだ私なんか動画見ちゃいましたけど、正しいこと言ってましたよねヌコクの人ね。もっともね、だってあれでもなんだろう、受かったから言ってんだろうな。受かる前はあんなにこう民意を代表してるっていうわけですよ。もう民意の代表なんだっていうのを一本で押し通してね、NHK から金もらって紅白に出やがってって言って、なんか民衆扇動してんだってメディアを使ってって言ってボロクソに言ってましたけど、まあ誰も言えないこと言って
まあみんな薄々思ってるんでしょうけどね、はっきり言ってましたね。まあでもなんかメディアの欺瞞を暴いてることありますけど、まあただそれが国会に行ってどうだっていうのとは別の話ですからね、それはね。そのまあ下からのファシズムですよ、あれは。よくまあ危険ですよ。今はなんか一応ワンイシューでやってスクランブル放送やったら解散するとか言ってますけど、絶対そんなことになるわけない。どっかに吸収されてなってくる。ファシズム勢力としてすくすく育ってますよ、あれ。もう毒キノコですよ、毒キノコ。どうして目の前の損得で動く人が多くなったんでしょう。まあ私でもこれもねずっと考えてたんですよね。だ倫理とか道徳の問題がどうでもよくなってますよね。その、まあ、コスパって言いますよね。コスパってことはやたら言う割には倫理とか道徳とかあんまり大切にしないっていうか、なんかでも人間性が薄っぺらいなっていうケースがすごい、まあネットを見てるとそう思うんですけどね。なんかなんでそうなったのかな。今まででも可視化されてなかったですよね。それが目につくようになったってことなのかな。なんかネットはその目の前の損得感情を可視化してますよね。実際にあればそこまでそうじゃないのかもしれないですけど、その可視化されたものに逆に影響されますよね。そっちに本音があってみんなそう思ってんじゃないかって疑心暗鬼になるじゃないですか。だから見ない方がいいですよね、わけわかんねえツイッターのアカウントとか、なんか本音を言ってる風のなんか大人の本音を言ってるわけわかんねえ親父のアカウントとか見ない方がいいんじゃないですかね。まあ面白いけど心が殺伐としてきますよ、ね、だから見ない方がいいと思いますよ。村上ハンドとかあった、私はライブドアの時すごい背筋主義だなと思いましたね。まあでもそんなライブドアから始まったことじゃないのか。今までね個人投資家っていなかったんですよ。あの株取引をほらネットでできなかったから、ネットでできるようになったんですよ2000年代に。でなんかその小泉内閣の時の株高でね、株でちょこちょこ儲かる人が出てきたんですよ。あれが大きいですよね。ネット証券が前線になってね、なんか素人も株式投資をやるようになって、その頃ねパチンコもすげえね換金率良かったんですよ。なんか1日2、30万貸すようななんか熱い台がたくさんあって、北斗の拳とかなんかああいうのでなんかねお金が濡れてに泡で手に入るみたいなのがライブドアショックまであったんですよ。なんかだって私の職場でもずっとデイトレやってる人いたんですよ、あの携帯で。で結構儲かる、今日も3万儲かったとか5万儲かったとか言ってて、まあ、仕事しながらやってるわけですよ。そんな感じの人がいっぱいいるようになって、なんかそっからおかしくなってったっていうか今に至るみたいな感じしますけどね。なんかそんなデイトレーダーがねブログやってなんかなんか勝率とかねなんかそんな説明するなんてねなかったんですよ、そんな。私の大学生の頃なんかそのホームページビルダーで作った何かなんか掲示板とかありましたけどね。だ急にねなんかブログとか出てきて動画とか出てきて、なんかネット証券ですよ、一番ネット証券。なんか株式取引がすごい気軽にできるようになって、そのみんな投資セミリタイアしようとか本がね、まあ金持ち倒産貧乏倒産的な本が売れたりして、私もたくさん持ってますけど、なんかねでお金の損得感情アパートに投資しようとかね、あなんかほらみんなやりだした。あと情報商材とかね、なんかその賃金が上がらない中でみんななんかそのネットを使って小銭を稼ごう的ななんかやってましたよ。あれがねなんか人間の精神を荒廃させていくんでしょうね。なんかねなんか嫌な感じになってくるんじゃないですか、と思いますけどね。何度も読み返しというご指摘ありがとうございます。漱石、芥川、太宰の明治、大正、昭和の時代の思想の移り変わりがものすごく面白く、時代が変わっても
人間特に女の醜さは変わらないという共通認識は公私とも共感できるところです。女はいけません、女はいけませんねとは思いませんけど、まあ人間の浅ましさ醜さ書いてないですよね。まあまあ今でもなんだろうな、ミソジニってもね、そのすごいですよね。なんでそうなのかちょっと、もう私はもうほら硬い中に住んでて、そのもう特に読書会に出てる女性陣ぐらいしかあの交流がないんで、その分かんないんですけど、まあでも会社にいた頃あれか、まあろくでもねえなと思ってましたけど、なんか男女の対立がね、なんかネットの中ですごいですよね。なんでああなっちゃったのかよく分かんない、まあなる気持ちは分かるところありますけども、まあなんかなんだろうな、でもどなんだろう、お金に左右されるようになったからじゃないですかね、やっぱりね。なんかでもいつまで続くんですかねこういうのね。よく分かんないですけど、まあなんか今テレビ見てても浅ましいなとしか思わないですけど、まあ、まあ私の精神状況がそうなんだがあれですけども、まあ、すごい長くしちゃって、もうそろそろ終わりにしようと思います。自由に見える YouTuber も再生回数を伸ばすためにやりたくないことやってピエロを演じて人気になってたら自由じゃないですしね。まあ YouTuber っていうのはでも30とか40過ぎたらどうするんですかね。それは思いますけどね。だってだんだんほら下からも出て、若手芸人と一緒で若手の YouTuber もどんどん出ていきますしね。でなんか飽きられてく、いつか急激に飽きられるとかもあると思うんですよ。今そのね、今 ときめく人だってずっと安泰なわけないんですから、そんなね、とは思いますよ。でその後別になんか和芸があって生きていくわけでもないじゃないですか。なんかそのだからそのね、若い人がなんかユニット組んでみんなでなんかバカなことやって動画載せてるのみたいなね、あんなもんいつまでやってんの、大体後で見て恥ずかしいじゃねえかって思うものずっと残していいのかって問題あるじゃないですか。その若さの勢いでやってね、いつかその若さから卒業しなきゃいけないわけですよ。少なくとも30過ぎたりすると、こんなバカやってらんないってなった時、あと何の活動が残されてんですかね。それは芸人だったら芸を磨いていくってことがあるからいいんでしょうけど、YouTuber は別に芸があるわけじゃないから、なんか淘汰されて忘れ去られてきますよね。ということでした。あ、斉藤さん今夜ありがとうございます。まあ、マミコさんもありがとうございます。ということでした。じゃあまあ今日は、ここまでにしたいと思います。キャバ嬢状態キャバ嬢状態今日はこのぐらいで勘弁してやるわい何でしたっけあれみたいじゃないですか、あの池のメダカさんみたいですね。面白かったです。ありがとうございました。じゃあ皆さん遅くまで聞いていただいてありがとうございました。明日もお仕事暑いですけど、お仕事頑張ってください。最後に告知なんですが、メルマガ登録募集してますんでご登録ください。あとノートでねコンテンツ販売してますんで、よければご購入ください。チャンネル登録グッドボタンもお願いします。あとはなんだっけ、Amazon 楽天リンクが貼ったんで一回踏んでいただいてお買い物していただけますと当読書会に紹介料が入りますんでご協力ください。あ、ゆうき先生もありがとうございます。拍手。アスカラベさんもありがとうございます。あ、クラゲさんもありがとうございます。じゃあ皆さんおやすみなさい。失礼します。